どうも画面装置28池向かいの浪人生アギです。よろしくお願いいたします。ふーということで、今回もジョッキーズロードナンバー7かな、やっていきたいと思います。コメント、高評価、チャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。ゆうきさん、こんばんは。よろしくお願いします。気性を荒くする方法はありませんということですね。行きましょう。早速、前回の続きからアクト3ライバル始まりましたね。4年目4月3週目、クラシックをね、同期、3人で競うというね、そんなところですかね。ざっくり言うと、さあ、いきなりね、エージェントのおじさんの顔から始まりましたが、毎朝朝早くて大変ですねっていうことで、いつもね来てくれますと、見ていきませんと。まあ、エージェントとか言ってますがね、エージェントらしい仕事は全くしてくれないと、そんなとこですね。ショウさん、こんばんはです。よろしくお願いいたします。プライムさん、こんばんはです。いやいや、あの、寝落ちをしてしまってっていうね、申し訳ないですって、あの、おっしゃられますけど、いや、もう申し訳ないのも、もうこっちなんで、うん、そんなもうみんなが寝る時間にゲームをしてるわけですから、いや、もうそれはもうね、どっちかっていうと、あの、逆にあのね、あの、僕のこの配信を流しつつ寝ることが、逆にね、心地よく寝ることができてくれた方が僕的にはありがたいかなと、っていうところですね。アーカイブも残してますので、はい、もう寝たい時に寝ていただいて、はい、全然大丈夫です。よろしくお願いします。新木さん、こんばんです。のぞきみ、よろしくお願いします。さあ、というところで、アクト3ライバルということで、新章ね、始まりました。そして、クラシックの第1巻目はまさかのイベントシーンで自動で処理されてしまいましたね。うん、同期の高野くん、そして、もう一人誰だっけ、勝田でしたっけね、あの、同期で入ったけど途中で競馬が嫌になって出てって、地方のジョッキーになって、帰ってきたっていうね、そんなキャラクターですね。っていうのと、私ことね、木杉拓磨くん、俺は天才ジョッキー木杉拓磨ね、ということでね、この 3人がね、3頭それぞれ主戦になってね、クラシックを争うというのがアクト3ですね。実力的にも少しエンペラが抜けている感じがしたのわしだけかの。そうじゃ、そんなことより大事な話ですね。で、高野がエンペラーに乗ってると。エンペラーと、名前何やったかな、名前が出てこないな。僕の馬の乗ってる名前、あ、ロンリープリンスね。この馬、ロンリープリンスね。この馬が、と、あと、その勝田くんの、風の、なんでしたっけ、なんとかっていう馬ね。うん。っていう3頭で争ってるっていうところなんですけど、まあ、皐月賞見事ね、2着。この馬がね、この馬も、あの、その高野くんの馬だったんですけど、まあ、能登厩舎のね、エンペラーに乗るということで、これが来たということですね。さあ、ということで、勝負係が結構あるんで、
条件馬平場の馬たちにポイントを突っ込んでてもいいのかなと思うので、まあまあいろいろもう、ね、溜まってきてるんでね、ポイントがいろいろちょっと突っ込んどいた方がいいかな、いろんな馬に。うわー、画面がまずい。もう死にきじゃん、画面がちょっと。ちょっとね、あの古い本体なんでね、ちょっとちょっと線上がるんで申し訳ない、あのね、ちょっと古いゲームなんで、うん、あーちょっとすごい悪いな、なんかこの接続の悪いのどうやって直すかが分からんしな。ファイアボールさん、こんばんです。いやいや、もうね、もう寝落ちをするような時間帯にやってる僕が悪いのでね、あの逆にね、心地よく寝ていただければ、寝落ちしていただければ僕としてはね、ありがたいかなと。おお、そうか、誰の話してた今。あ、雷神吹雪ねえ、ちょっと皐月賞じゃねえわ、朝日杯狙ってたんですけどダメでしたね。一先生、障害オープンね、おまんじゅうね、フライングヒット、おお、みんな僕のことをね、たらい回しにしてくれるんですけど、ありがたいことにね。まあ人気者になるっていうことはそういうことなんでしょうね、木杉くん。まあ敗因はゆっくり分析するとしてな、まずは馬をゆっくり休めてからな。激しいレースした後じゃから、だいぶ消耗しとるようじゃだな。そうか、疲れ溜まってんのか。いやー、画面がガビってんのが気になるな。川村先生、いや、ほんま女の休眠さん多いよね。いやいや、能登厩舎、そう、能登先生のね、うん、エンペラーっていうのはね、結構そうですね、どこまでね、あの見てくださってたかわからないですけど、一応もう4年目に突入して、4年目のクラシックを争ってるっていう状況ですね。ねえ、あの人が抜けてるのはとりわけエンペラーの強さ本物、まあロンリープリンス対エンペラーですね、うん、そうか。お、なるほど、オープン馬を乗せてやってもいいぞ。アンタレスステークス、またアンタレスステークス、大曽根緑、おー、これでゲン直しに重賞でも乗ります乗ります、任してくださいよ、ありがとうございます。重賞ときたらもうがぜんやる気が出てきましたね。そうか、どっかポイントをね入れてても、あの馬にねポイントを突っ込んでて勝負係というのが発生すると倍返ってくるんですけど、そのレースに勝てばね。だけどもし勝負係が発生しなかったとしても、その馬が引退した時にあの帰ってくるんで、ギクードキーズキュー
果たしてどうしてもスタートで後手を踏むことが多いわ。いや同じやわ。もうそう、練習場では一生懸命やってるんだけどね、それだけじゃどうしてもダメみたい。いや僕も一緒やわ。うん、まあ気にすんなというか安心しろ広原。うん、俺もそうや。しかも終われへん。俺に関してはもう追うことすら難しい。うん、先輩に相談したら何事も経験だって言われたわ。それにいくら騎手が上手くても馬によっては出遅れることもあるんだって。勝君大丈夫かしら。あれから連絡ないけど、お前ら付き合えって気づい君のことところにはそうやっぱりないんだ。いや俺のところにはないわ。お前付き合えよもう。あ、ちょっと待って、なんかみんなしょんぼりしてんの、どうした。ミロクさんこんばんです。お疲れ様です。よろしくお願いします。あ、かわいい。すごい気がかったでしょ。それってあの地方の騎手なんでしょ。相手は誰ねえ、知ってたら教えてよ。あ、こいつはちょっとあれやな、オラオラ系の暴力的なやつが好きなやな。馬はおとなしい動物ねと思ってますけど、だからこそ逆に人間の男はね、男には荒々しく武田騎士くあってほしい、そんな浪江騎手の願望ですね。どういう意味やねんってね。いやそのまま、あ、家田さん、ほんま、あの高野くんの言った通りやったわ。エンペラー強すぎやで。ロンリープリンスも2着やっとじゃ、ダビー行ってもきついんやないの。なんでそんなこと言うん。いやいや、そんなこと言われてもね。いや、ちょっと待って。女の騎手ばっかり。おう、沢田。馬ごめん、こいつほんまに人からばっかりもらっていくけど。いや、ええー、けどや、お前、そのうちなんかいいことあるんよね、これ。いや、こいつがね、なんか僕とね、なんか同級生で。うん。なんか僕の後を追って。ジョッキーになったらしいんですけど、僕からねスキルをどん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 奪っていくんですよ。まあ情けはね人のためならずというね言葉がありますのでね、もう出し惜しみなく情けをかけまくってるわけなんですけれどもね、いつか自分に返ってくるということでね、あの沢田ってやつにね、いいね、桜花賞とか出られへんもんね。なんか成績良かったりして乗れるんかな。女神ストライク、障害か。中段につけて3分3厘、オッケー。全馬ゲートイン完了。各チーム離れてスタートします。これスタートうまくなってんね。これから最初の障害に向かいます。無事飛越を終えて先頭はジョークトーク、先頭を行くのはジョークトーク、リードを広げます。2番手からバージン、今週の、あ、そうそう、今週のシミレーズは先頭はジョークトーク、2番手バージン、あれですよ、あの卒業式の思い出なんで、先頭は生垣障害に向かいます。そうそう、無事飛越を終えて先頭はジョークトーク、2番手に女神ストライク、ほとんど差はなく2番バージンブラッド、4番手オサイのプレス、5番手からコネクションカート、モーニングミリオン、最高峰を追走。さて先頭に戻りましょう。先頭はジョークトーク、2番手からメガミストライク、その差2馬身半。3番手を追走するのはバージンブラッド。ジョークトークってなんかあれやな、無事飛越を終えてなんかジョートークみたいな、ジョークトーク、ジョークトークか、2番手にメガミストライク、3番手からバージンブラッド、その後ろは3馬身ほどの差でオサイのプレス、5番手を追走するのはコネクションカート、
最高峰にモーニングテペペさんよろしくお願いします。覗き見ありがとうございます。先頭行くのはジョークトーク、後続に一馬身半のリードを取りました。2番手から女神ストライク、生垣障害を飛越しました。上がっていったのは2番バージンブラ。おーご話こんばんはです。お久しぶりです。大きく離れてコネクションカート、生垣障害ジャンプ、無事飛越を終えて先頭はジョークトーク、2番手バージンブラッド、その外には4番オサイのプレス、4番手には女神ストライク、コネクションカート、5番手を追走、最後方からモーニングミリオ。さて先頭に戻りましょう。先頭はジョークトーク、1馬身のリード、2番手にはバージンブラッド、上がっていったのは4番オサイのプレス、その後ろは3馬身ほど離れて女神ストライク、いいじゃないですか。コネクションカート、最後方にモーニングミリオ。さて先頭に戻りましょう。生垣障害ジャンプ、無事飛越を終えて先生嬉しいやろな。オサイのプレス、ほとんど差はなく2番バージンブラッド、ジョークトーク、3番手から4番手女神ストライク、その後ろは大きく離れてコネクションカート。おーご飯しー、さて先頭おめでとうございます。先頭行くのはオサイのプレス、2番手には意外にあれでしたか、初でしたか。女神ストライク、生垣障害ジャンプ、無事飛越を終えて先頭はバージンブラッド、その外にはオサイのおめでとうございます。3番手を追走、上がっていったのは5番女神ストライク、その後ろは大きく離れてコネクションカート、最後方にモーニングミリオン。さて先頭に戻りましょう。先頭はバージンブラッド、リードは半馬身、あーしまった、よそ見してた。のプレス、その後ろはよそ見厳禁なんよ障害レースの時。さてこの辺りから各馬動き始めます。先頭行くのはバージンブラッド、2番手からオサイのプレス、その差半馬身、最終障害をジャンプ、無事飛越を終えて。さあ待てマジかよ。上がっていったのは4番オサイのプレス、障害コースからダートコースへ、バージンブラッド先頭を追います。先頭はオサイのプレス、粘れるか。2番手にバージンブラッド、3番手にジョークトーク、先頭2回目しくったからだ。ジャンプ粘れるか。2番手にはバージンブラッド、オサイのプレス、逃げ切り体勢か。逃げ切り体勢か。でも残り 100m、 猛追猛追。くそー、結局押し切られたわ。2回ちょっと失敗したからな。くー、やられた。おめでとうございます。ただ1頭ね、壁を越えたら続けてポンポンと出ますのでね、2頭目3頭目楽しみにしております。おめでとうございます。全馬ゲートイン完了、各人が離れてスタートしました。バラバラっとしたスタートです。さあ先手を伺うのはどの馬か。先手を奪ったのはポップクラクション、リードは半馬身、2番手にドリームスペシャル、3番手にはマグマの剣、ほとんど差はなく11番リアルプレイ、その後ろは2馬身ほどの差でハワイアンムーン、そのうちにパブリックウォール、その後ろは2馬身ほどの差でイエローテイルズ、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、内ボーダーアックス、外にはゴッドセイバー、1頭ポツンと離れて最後方追走はフライングヒット、3コーナーカーブ。さて先頭に戻りましょう。先頭入れ替わりました。リアルプレイ、リードを広げます。2番手マグマの剣、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、内からドリームスペシャル、外からポップクラクション、後方各馬が徐々にスピードを上げていきます。先頭行くのはリアルプレイ、リードを広げます。マグマの剣、2番手を追走、マグマの剣、すごいドラクエの武器みたいな。それに連れて6番アタックアリー、さあちょっと今日もね、喉の調子がいまいちね、なので喉飴をペロペロしながらねやっておりますので、多少ね、ペロペロしてる音ね入るかもしれないですけどね、そこはご了承いただければなと思います。よし、よっしゃい、順調だぜ。フライングヒット、僕はひどい視先にゴール板を駆け抜けていくよ。
じたらず。おお、一番人気、大曽根緑。あ、オープンバとかだけど、そうやね、ワンタレスステークス重賞やもんね。そこで一番人気取れる馬任せてくれるってありがたいなね。ありがたいなら蜂はマグロかっつってね、ドドンでね。全馬ゲートの中、体勢が整ってスタートしました。くースタートになりました。さあ先手を伺うのはどの馬か。先頭を争うのは2頭。高橋さんこんばんです、ありがとうございます。すぐ後ろからは3頭並んで、内を追走するのはラストシーン。中にゴーラルプラン、外にはスティフストローク、さらにすぐ後ろからは8番クランクピリオン。3連単、おお、軸2頭マルチ。その後ろは3馬身ほどの差でディーゼルフィルター、その後ろは2馬身ほどの差で了解す。ほとんど差はなく後方から2番手。いや、それによってそれによってね、あの次の週ね、あのドバイ見ながら、スタポケしながらドバイをね見れるかどうかにあのかかってますのでというプレッシャーを与えとこう。そうそう、次の週ね、うん、ありがとうございます。さらにすぐ後ろからは9番オスマントルコ。ちょうどですよね、5000合わせて51点なんで。ディーゼルフィルター3コーナーカーブ上がっていったのは7番パスクミね。ちょうど今あの増えてる額ぐらいですね。最高峰追走は大曽根緑。ありがとうございます本当に。おかげさまでね、500円いただいた、いただいた500円がね、今5000円ですから。後位にラストシーン、その後ろには4頭ほどが一塊で、内目をついて大曽根緑直線に入りました。黒い帽子大曽根緑、中段から先段に向かって差を詰めてきました。クローラルクラブリードは1馬身半、2番手ステキュラー先頭を追います。ステキュラー抜け出しました。2番手ラストシーン差を詰める。いけいけいけい、残り100かわせるやろ。100を切りました。ラストシーン抜け出しました。大曽根緑差し切ってゴールイン。ゴールイン強い、強い。おお、まだねちょっと高松の宮記念の情報僕まだ見てないんですけど、ちょっと待って、ご飯氏の次の目標世界征服。いやー素晴らしい壮大な目標で。高松の宮記念ね、あ、4年目4月4週火曜日スタンド。どうしたん小牧根さん、去年はライトニングスターの独壇場だったけど今年の参戦は強豪揃いね。こういう年には三冠馬っていうのは出づらいってよく言うじゃない。エンペラーの三冠だけは許せないしね。なんかそんな、なんかちょっとね、なんか敵扱いするのもどうかなっていうね。うん、まあ調教師っていう意味の敵じゃなくて、もうほんまに敵味方の敵ねっていう扱いするのもどうかなと思うけど。そうそう、たくまくん、クラチ先生が君を探してたわよ。後で厩舎に寄ってみるといいわね。いい話かもしれないわよ。なんか小牧姉さんってなんかよく聞くと声なんかあれですね。みあ、うわ、エイジのおっさんおるやんけここに。ちょっとねポイントもたまってきたんで、ね、ちょっと馬にちょ勝負係を狙っていろんな馬にちょっとポイント割り振っててもいいかもしれないですね。うん、それか1頭だけに8000ね突っ込んどいて
そしたらね、勝負係で倍になって帰ってくるわけですから。いや、そうしようか。日本ダービーもオートムービー。いや、さすがにそろそろもう第3章なわけですからね。え、マロウジョウって言ったね。さすがにダービージョッキー目指してみたいな展開あってもいいと思うんですけどね。そうっすね、まあまあ程よく、うん、なんかそのね、スタボ系のその話、いやそのね、いや100万超えましたとかね、そういう報告ごと、うん、っていうことであれば全然ねいいかなと。ブービートラップ、ブービートラップってあれですよね、なんか引っ掛けみたいな、あれ引っ掛けみたいなことですよね、確か。トゲ除去師。おお、あんたがよく言ってくれたのちょっと話があるんだ。あれ、まあまあ、なので、まあ程よく、まあ言うてね、全く競馬関連なんでね、全くね、関係ないあれではないんでね。あれ？これか？おい！なんという仁王立ち。立派な、立派でとてもね。あ、やめはった。ちょっと突っ込まれたからやめはったな。おー、286ポイントも。ありがとうございます。馬ごみ兵器、ありがとうございます。いやいや、僕に任せてくれたら何でも追い込んで勝ちますよ。任せてください。ジョッキーズ、このゲームの話、このゲームはさすがにこのね、あのフルポリゴンっていう、フルポリゴンですかね、もうフル CG、もうさすがにこれをスーファミでは無理やと思うんで、はい、これはね XBOX ですね、初代の。あ、怒れた。いえ、来すぎらしくもないで、僕らしいんですよ、僕らしいのは僕らしいんですよ。あー、すんません。多分この時はね、2002年なんで、多分まだビクトリアはないはずですね。はい。だから、金庫賞も、東海ステークスもダービー前ですからね。いやー、ちょっとなんか馬にポイント入れとこうかな。勝負係のために。ね、いつ何時勝負係が。しかも初代ですからね。うん。あ、そんな形の XBOX 出てたんやっていう。あれ、どれや。今日喋りながらやとちょっと見事これ。現役の馬で。なんか、ゼロユニットとか絶対西さんのとこの馬やし、ありそうじゃないですか。うわー、なんか期待してるしみたいなこと言ってたから、こいつにちょっと全部突っ込んでみよう。
全部つちょっと最初はちょっと100ずつね、こうやって馬の能力を。マルチチ限定はどうかな。マルチチ限定もあるかな。ゲートが上手くなってくれてありがたい。うん。ね、僕の代わりに形勢が少し良くなった。よし。じゃああとは全部突っ込んだろうか。オッケー。行ったり行ったり。よし。これで勝負係、これ絶対発生します。これはこの馬は、あの西さん期待の馬やって言ってたんで。おお、気づいたよ、来たの。ちょっと話があるんじゃ。での同業平場、さあ弓削りさんと行きましょう。今はあるけど、2002年ジャパンカップダートもね、今チャンピオンズカップになってるし、さあもう あとこの時はね、多分携帯はあるけど LINE とかがないんで、そうそう、だから連絡とかもこうね、こういちいち駆けずり回らなあかん時代ですね。うん、マルチチカブテヤマ記念、あー懐かしいな。ナンバラ厩舎、ナンバラ厩舎、ナンバラ、ナンバラ、なんちゃん厩舎。そうね、掲示板とかにね書いて。あ、トップグレイシー東京、あ、そっか、これいいか、行くか。ホープフルステークスはあるけど G1 じゃないんじゃないですか。ホープフルステークスあったでしょ。あと G1 じゃないですよね。ホープフルステークスはオープンで確か。ね、あったはずですよね。大阪杯 G2、 そうですね。うん、なんか、え、怒ってた今、ちょっと見てなかった、ちゃんと。あ、文句ないでか。あ、なんか文句あるみたいな顔してたね今。この時はもう二歳馬は二歳馬って言われてたはずですね。あ、今の数えになってたはず。全馬
ゲートの中、係員が離れてスタートしました。ほら、スタートになりました。さあ、どうもらってんねんって、実は先頭を争うのは2頭、レッツエクスプレス、ウィンディシティ、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、内、ラリースカイ、外を追走するのはモノリス、その後ろは2馬身ほどの差でポリシーキャメル、その後ろは3馬身ほどの差で永遠のシンディ、さらにすぐ後ろからは1番、いやいやいや、その後ろは2馬身ほどの差でドミノセオリー、2コーナーカーブ、さらにすぐ後ろからは2頭並んで内を追走するのはエディットアーツ、外にはスマートモデル、その後ろは2馬身ほどの差でユーロコレクション、ほとんど差はなく10番マザービート、後方から2番手サクラ前線、1頭ポツンと離れて最後方追走はワイドスクランブル。さて先頭に戻りましょう。いつやろ、うのは2頭、いつから変わったレッツエクスプレス、3番手を追走するのはダビスタやその後ろはスーファミのね、ダビスタやってた時は3歳、まだ3歳やってんな、シンバは。エディットアーツ、そのうちに1番ニューパリジャン、後方から3番手にユーロコレクション、その後ろは2馬身ほどの差で桜前線、欅の向こうを過ぎました。1頭ポツンと離れて最後方追走はワイドスクランブル。さて先頭に戻りましょう。先頭イエコアリスタ、そうですね、朝日杯3歳セクス、阪神ウィンディシティ、3歳ヒンマセクス、マザービート、外を巻くって上がってきました。さあ府中の 500m の直線だ、緑の帽子マザービート、中南から仙南に向かって差を詰めてきました。ウィンディシティ1馬身のリード、400を切りました。2番手にレッツエクスプレス、3番手にラリースカイ、ウィンディシティ、おっと追いつかへんぞ、直線が長い。ゴール、マザービート、答えました。いやー、当時変更された時はね、同じ違和感をね、多分、いや年バレるから言わあんま言わないですけど、僕ら世代は感じてたんですよね。そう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 。いや、残念ながらね、うん、残念ながら、はい、戦争は経験してない世代なんで、すでに全部はゲートに収まっています。スタートしました。ややばらけたスタートになりました。さあなので、はい、白黒の白黒の時代には、半馬身のリード、2番手ナミネッタ、3番手にベラドンナリリー、さらにすぐ後ろから白黒の時代にはね、もうガールハン、外にはスピンボール、さらにすぐ後ろから3頭並んで内を追走するのは姿形もなかった。中にホワイトフィンガー、グラッドハンド、外を追走、プレゼントカムカム、後方から3番手を追走、後方からエイリアンフォース、1頭ポツンと離れて最後方を追走はウーパーワン。さて先頭に戻りましょう。依然として先頭はグレートエンペラー、半馬身のリード、2番手を追走するのはラミネッタ、3番手にスピンボール、さらにすぐ後ろから3頭並んで、もっとあったよね、確か昔は。にガールハンド、中にホワイトフィンガー、外ベラドンナリリー、さらにすぐ後ろからは3頭並んで内バックドロップ、中にさあ内から突っ込んでくる、さっきは届かなかったから少し早めに、さあぶつかってるぶつかってる、外行けよお前邪魔やって、しゃ攻防に入ります。プレゼントカムカム、外をまくって差を詰めてきました。グレートエンペラー、半馬身のリード、400を切りました。2番手にはスピンボール、3番手からラミネッタ、グレートエンペラー、半馬身のリード、2番手にはラミネッタ、プレゼントカムカム、差を詰めてきました。さあさっきは届かんかったからちょっと早めに、外におんのまだ。4番手にガールハント、プレゼントカムカム、プレゼントカムカム、今ゴール、あーあーと1分届かった気に応えました。いやー、短枠指定ありましたね、懐かしい。いやー、そういうね、いろいろ規制があ
危ないからっていうところで規制がいろいろ入っていって今の18と。うん。ああ、キューバ人はなかなか持ってきたやん。だからね、もし知らんかった、うん。多分 YouTube でもあるんちゃうかな、昔の競馬の。ね、名馬列伝やったかな。名馬。シリーズありましたよね。全馬ゲートの中。体勢が整ってスタートしました。おっとブービートラップ出遅れた。いやブービートラップ仕掛けられてた。先手を奪ったのはイカの司さ、半馬身のリード。2番手エルガイアヘブ、上がっていったのは13番ハットトリック、それにつれて7番ロックルー、5番手からジャスミンポント、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、内にバックドア、外コロボックル、その後ろは2馬身ほど離れて20世紀の名馬。いやー名なんでやったっけな、番組名ちょっと忘れましたけど、その後ろは3馬身ほどの差でクルージングテール、その後ろは2馬身ほどの差でボリュー、ほとんど差はなく17番氷河ベンチャー。そのうちに昔はもうね、夜中確かなんちゃんかでやってたんで、それも見てたし、あのねビデオビデオ借りてきてね、見まくってたな。ビデオとかやったらね、まあまあそれでまあ年もバレますけど、まあまあね。1000m を通過、62秒です。その後ろはナムラクレイヤの副所、おっとかかってるかかってる、ちょっと抑えようか。バックドア内を追走、中にめっちゃかかってる、めっちゃかかってる。上がっていったのは14番、いやー詰まった、やばいやばい、これはまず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 い。ルービートラップ、その外には氷河ベンチャー、後方には学園イージー、その後ろは3馬身ほどの差でボリュー、めっちゃ詰まってるわ、添えられた。さて先頭に戻りましょう。先頭入れ替わりました。エルガイアヘブ、ハンマシンのリード、3コーナーカーブ、2番めっちゃかかってる、おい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 。ロックルー、その後ろは2馬身ほどの差でイカの司さ、ほとんど差はなく、5番手からジャスミンポンド、ムービートラップ、内をついて差を詰めてきている。先頭はエルガイアヘブ、そうですね、カンテルネツかな、うん、多分あのちゃんとした公式のやつでアップしてくれてると思うんで、うん、ぜひ見てください。ムービートラップ先頭を追います。400を切りました。ロックルー抜け出しました。2番手にはエルガイアヘブン、3番手ムービートラップ、ロックルーリードは1馬身半、あれムービートラップ僕の方が何馬人やったっけ、もうあそこで詰まってるのが痛かったな。シナプしてるわ。リードを広げてゴール、ロックルー勝ちました。ちょっと待ってね、ナムラクレアの3連弾1点。いやいやいや、だってね、配当的には3連単の方がやっぱでかいの取れるわけですから。いやー高橋さんにあやかってね、僕もね帯を競馬でねちょっと帯をゲットしたことないんでね、そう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 、そこら辺ちょっとねチャレンジしてみたいなと思いますので、そうですね、多分まあ多くの人がユキさんより年上かなと思いますので、ね、言葉遣いの方だけは気をつけていただければなと思います。はい、でね、多くの方がね年上だと思いますので、まあね優しくね、温かく接してあげてくれればなと思います。はい、なぜかね、ありがたいことに若い子にも
若い子にもね、好かれてますので自分のね、自分で言うのもなんですけど、うん、ありがたいことにね。そうなんですよ。なので皆さんね、よろしくお願いします。上杉一丁消し、この間の両翼が勝ったマイラーズカップ見たかな。うまいこと勝ってくれた、嬉しい限りやで。いやいや、そんなん僕にそんなこと話されても困るんですけどね。男性女性の割合はね、当然ながら、女性に関しては、ほぼ皆無です。はい。だからね、1% ぐらいあるんですよ。そう。見れるんですよね、データが。アナリティクスで。うん、で出てくるんですけど、まあ 99% 男で 1% 女性。うわ、西さんほらゼロ、これ来るじゃん。ひょっとしたらいきなり回収のチャンスが。新宮寺球場、あ、今おるか。そうそう、だからその 1% は、あの 1% は多分ね、その奥さんとか結構ね、結構というかたまにね、奥さんも見てますとか、ねえ、言ってくださる方もいらっしゃるんで、多分ね、そこら辺かなっていう、そこら辺の割合かなみたいな感じですね、 1% っていうのは。いや正直ね、女性ファンなんかね増えないです、はい。おお、乗るに決まってるやないですか。勝負係に備えて突っ込んでるんですから。女性ね、うん、だけどね、リスナーさんのね、奥さんとか彼女さんなんでね、まさにね、まあまあまあ UR ですよね。もう、わあ、弓削りさん、魔老城で。地方競馬に転出していったって、一応天皇賞馬やのに、マジか。地方に行っちゃったよ。いやー、すいません、東京行くんす。そうっすね、いやありがたい、それね、ありがたいんですけどね、お、いやー、弓削りさん、
いや申し訳ないです。東京なんですよ、今週は。すごいね、もう。なんでもみんな。人伝えに人伝えに僕を呼びつけるのか。いやあのね、好きなねアーティストっていうかね、まあ、知ってる人は知ってるからと思うんですけどね、あの平沢進ってね、いうね、チャームゲット、いやチャーミングになって、お今がね、いるんですけどね、その人がね、その人がね、もう少し待ってみるといいかな。お、マジで。どこや。ここは。結構あのテクノポップっていうねジャンルのね歌をね、あの歌ってる方で、そうそうそう、でなんかね、キウさんこんばんです、ちょっと待って、喋りながらやとあかん、三角スタボケでも三角押した瞬間にも忘れる僕の記憶力がゲームの進行を妨げる、喋りながらっていう、あ、ゲーム以外のことを喋りながら、別のことしながらっていうね、ところが、そう、その進行を妨げるな。いやー、もう、こっちか。いい、入れてないから。職係で。ゼロユニットだけ。いやーもうね、ありがとうございます皆さん。いや卒業式別に幼ね、あの、まあ、幼稚園はあれか、卒園か、まあ、小学校、え、違う、卒業、違う小学生じゃないですよね、ね、中間とかって言ってたもんね、だから高校生よね、あれ高校生やと思って接してたけど、いやだから別に小学校のね卒業式でもいいですし、中学校の卒業式でもいいですし、ファイヤーボールさんの言う通り、そうそう、全場ゲートの中、体制完了、スタートしました、ややばらけたスタートになりました、さてどの馬が行きますか、先頭は内から、みんなね、うん、皆さん大人ですし、そうそう、今の時代は令和ですから、そうそう、そんなにね、その後ろに10番ジャッジフラッグ、そんなにというか、もうなんていうかな、そうそう、もうほんまに暴言とか誹謗中傷、戦闘入れ替わりました、スノーブレードね、そんな言葉遣いとかがない限りね、その後ろは2馬身ほどの差でオラトリア、さらにすぐ後ろからは3頭並んで、フットボールファン内を追走、中に温かくね、皆さん接してくれればすぐ後ろからは3頭並んで、内には海鳴り、中にトニックソルファ、その後ろは2馬身ほどの差でユアホスト、さらにすぐ後ろからは14番ゴールポーション、欅の向こうを過ぎました、こうのはず。12番ガンサック、
ユアホスト懸命あ、違うわ、中でもそうか、中でもあれかスノーブレーダー4マシンのリード、そうかそうか、中でもでもあれやもんな。第4コーナーから直線ユアホスト外をまくって差を詰めてきました。先頭はスノーブレーダー、後続が中間2番手オクトパスボールねえ、飛沫あるもんね。3番手からジャッジフラッグ、スノーブレーダー1マシンのリード、2番手ユアホスト、いや寄れた寄れた、無知で寄れるタイプか。高校生かと思ってたわ。そう、まあまあ今4年目ですけど、3年目の時はね、うん、3年目の時が全部ゲートの中、体勢が整ってスタートしました。バラバラっとしたスタートです。さあ前に行くわ、前に行くのか。これ京都新聞杯をね、勝たして、まあ、ダービーに出る予定だったのに出れなかったということがありますので、まあ、今回はね、まあ、リベンジですよね。外シアトルハイウェイ、さらに外からエクスチェンジ、上がっていったのは2番バースサスペンド、その後ろに3番コンバットミン、さらに10番リアルプレー、その後ろに4番ツーショット、さらにすぐ後ろからは2頭並んでプレシャールージュ内を追走。ああそういうことか、ダービーだから。そうね、ダービーだからね、競馬関係っちゃけ、まあまあダービーつながりでね。8番ボーダーアックス、これから3コーナーに向かいます。後方から2番手にはオバーカロー、最後方にゴッドセイバー。さて先頭に戻りましょう。先頭はウェディングパレス、2番手からスポンサーウォーク、その差半馬身、ほとんど差はなく17番エクスチェンジ、リアルプレイ外をまくって差を詰めてきました。依然として先頭はウェディングパレス、半馬身のリード、2番手スポンサーを上がっていったのは17番。さあスタートよくてね、結構前目につけたのに、これも実際の競馬やとほんまにもう叩かれまくってる、ネットでなんで後ろ行ってんねんつって終われ今抜け出した危なかったよね今。勝ってた、よかったよかった。中華全馬ゲートイン完了、体勢が整ってスタートしました。おっとゼロユニット出遅れた。さてどの馬が行きますか。先手を奪ったのはエルガイアヘム、リードはハンマシン、ロックルー2番手を追走、3番手からアットトリック、さらにすぐ後ろからは2頭並んで内を追走するのはジャスミンポンプ、外ビッドライトモア、その後ろは2馬身ほどの差でフランシスカルデラ、1コーナーカーブ、さらにすぐ後ろからは7番バックドア、さらにすぐ後ろからは2頭並んでクルージングテール、内を追走、1着って言ってました、ゴールする前に。その後ろには4頭ほどが一塊で内にトラブル、ちょっとこれ終わった、ちょっと中にヨーガベンチャー、これ終わった巻き戻し、ちょっと見返してみよう。スピードアロー、さらに外から1着って言ってました。後方から3番手武士の魂、ほとんど差はなく8番フリーフォーム、
ゼロユニット最後方を追走。さて戦闘に戻りましょう。戦闘は3頭が、なんか戦闘でみたいな、今1着で言ってたか、今1着で接戦になりましたみたいな。ジャスミンポンド、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、内フランシスカルデラ、コロボックル、外からこれから3コーナーに向かいます。バックドア中段を追走。その後ろは2馬身ほどの差でフリーフォール、そのうちにトラブルビギナー、その後ろは3馬身ほどの差で牛の魂、その後ろは2馬身ほどの差でスピードアロー。そろそろ各馬差を詰めにかかります。先頭はエルガイアヘブ、リードを広げます。2番手にハットトリック、上がっていったのは3番ロックルー、4番手にミッドナイトモア、これから直線の攻防に入ります。これから 2? 内をついて差を詰めてきているエルガイアヘブ、リードは2馬身、2番手にはロックルー、あんまりお父さんと、いやこんな時間にあんた何見てんの、いやいやこれっつって、あーもうそんな見やだわって、あのね、あの勉強しなさいってお母さんとお父さんに言われたら勉強してね、あのどっちかっていうと、あの僕はうん、そうそう、お父さんとお母さんの味方なんでね。あ、ちょっとしまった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 、ちょっと巻き戻して見たかった。全場ゲートイン完了。かかりは離れてスタートしました。スタート出遅れとこやった。じゃあ出遅れてるわ。スタート出遅れるとこやってんけど、もっと出遅れるかなっていうね。ハンマシンのリード、2番手にホーリーブラスト、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、内プロローグ、外を追走するのはアップルジャック、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、社会勉強がならん、内を追走、社会勉強がならんよ、パンよパンよ。その後ろは2馬身ほどの差でカルミラント、その後ろは2馬身ほどの差で関西グロリア、後方から2番手にウェルソニック、3コーナーカーブ、最後方にはキャピタルラフィー。さて先頭に戻りましょう。依然として先頭はキャンディ、リードを広げます。2番手にはホーリーブラスト、ほとんど差はなく、11番アップルジャック、ウェルソニック、外をまくって上がってきました。残り 600m、 先頭はキャンディ、後続に2馬身半のリードを取りました。2番手にはホーリーブラスト、まもなく直線コースに向かいます。あ、そうそうそう、別にね、そうそう、外をまくって差を詰めてきました。キャンディ、いやー詰まるわこれ、うわやられた、2番手やられた、先頭を追います。ハイブリッドティー抜け出した。2番手ウェルソニック差を詰める。3番手にエレクトロニクス、ウェルソニック抜け出した。2番手ハイブリッドティー、エレクトロニクス差を詰めてきました。ウェルソニックリードは1馬身半、2番手は終われへん終われへん。ハイブリッドティー、ウェルソニック、あー詰まったのが痛かったな。ウェルソニック勝ちました。ちょっとさっきのね、ちょっと実況をちょっと見てみよう。どこら辺やったかな、ちょっと前よね。お前ね、今一着でって言われてね、今一着で接戦になりましたみたいな。ね、一着でって言ってますね、はっきりと。いやだから一着でって言わして、めっちゃ抑えて二着に負けさすみたいなこともできるってことですよね。じゃあ、おロンリープリンス、ようやく元気になったわ。さあここから間に合うかどうか。あ、間に合わへん可能性ある。にゃーごはんしー、おやすみなさい、お疲れ様でした、またタイミング合えば遊びに来てください。お疲
疲れ様でした。100万おめでとうございました。ね、ロンリープリンスちょっとなんかね、サツキショー頑張りすぎて疲れがね溜まってるっていう感じでした。そうそうそう。で、ちょっと疲れが今取れたみたいな。だから間に合うかどうかやなみたいなこと言ってるから間に合わへん可能性あるってこと？おやすみなさい。ご飯しー、お疲れ様でした。いやいや、ポイントね。そうそう、西さんがね、西さんがね、ゼロユニット期待してるんで。そうなんですよ、絶対勝負係がね、発生する馬なんで。競馬ゲームでのあるあるか。競馬ゲームあるあるか。西のとこの、おいおい偉そうに言うな。エンペラーね。いやー、エンペラー推しやね、みんな。乗れるんかな、またイベントかな。そこイベントにするかな。おお、あんたか。いや、呼びつけられたから来たんですけどっていうね。鉄時代よ。さあ、順番に回ってこう。馬群を、馬群を避けてみたいなこと言われてたんか。温泉まんじゅう今なんか言われたな。おお、京都ジャンプステークス温泉まんじゅう。5月20水曜日、マロー城。販路で目いっぱい。どれ取るかな、うちに刺さっとるかな。
ムチ打った時のね効果がねいまいちわからなくて、うん、ねえムチ打つとねよれたりするからね、追わなく、いやムチ打たんでもいいかなっていうね、そんな感じですけど、一番人気温泉まんじゅう、なんとなくねお重調査思い出す名前ですよね、なんとなくね G3 やん、しかも京都ジャンプステークス重賞か、そうか、全馬ゲートの中体勢が戻ってスタートしました。センチュリーホール、まずまずのスタート、アンバシーほど抜け出しました。先頭は最初の障害に向かいます。無事飛越を終えて先頭はセンチュリーホール、これから2つ目の障害に向かいます。無事飛越を終えて、よしよしよし、先頭は温泉まんじゅう、温泉まんじゅう、そうなんですよ、スタート上手くなってるの、多分ね、多分ね、木杉君の能力が上がってるんですよね。そう、多分ね、ゲートが開いてボタンを押した時の誤差みたいなのが多分ね、もう多分ねしか言ってないですけど、多分ね、なんていうんですか、ゆるくなってる、先頭は温泉まんじゅう、2番手センチュリーホーク、3番手だと思います。セレブレイトナイン、4番手を追走するのはプラチナ宝業、その後ろは6馬身ほど離れてハイパーオーダー、これから池垣障害に向かいます。おー、巡査長さん、こんばんです。ジャンプ、無事飛越を終えて先頭は温泉、いやー、あのバンケットがほんまに G1 ジョッキーの方でやったね、あのバンケットほんま地獄やから、あの理解しなかったら落ちるからね。セレブレイトナイン、プラチナ宝業、4番手を追走、その後ろは5馬身ほどの差でハイパーオーダー、最後方にアレックス、さて先頭に戻りましょう。先頭は温泉まんじゅう、山本直也アナウンサー、踏み切ってジャンプの人ですよね、言い方ね。いや、どうなんだかな、昔はね、ちょっとモノマネしてたけど、どうなんでしたっけ、ジャンプでしたっけ。先頭は温泉まんじゅう、その外にはセンチュリーホーク、3番手にセレブレイトナイン、その後ろは5馬身ほど離れてプラチナ宝業、池垣障害を飛越しました。無事飛越を終えて先頭は温泉まんじゅう、ほとんど差はなく4番セレブレイトナイン、そのうちに5番センチュリーホーク、その後ろは5馬身ほど離れてプラチナ宝業。いや、スタホのね、スタホの話でいくとね、スタホでいくとね、リターンエースがやっぱりね強かったですよね。そんなスピード出して飛べんの今のところ。そうなの、すごいな。2番手に温泉まんじゅう、その後ろは2馬身ほど離れてセレブレイトナイン、4番手にはハイパーオーダー、ほとんど差はなく5番手にはプラチナ宝業、ジグザグ障害を飛越しました。池垣障害を飛越しました。無事飛越を終えて先頭はセンチュリーホーク、腹を行くのはセンチュリーホーク、リードは2馬身半、2番手には温泉まんじゅう、後方集団も差を詰めてきます。 3,4 コーナー中間の障害をジャンプ、無事飛越を終えて先頭はセンチュリーホーク、2番手温泉まんじゅう、その後ろは5馬身ほど離れてセレブレイトナイン、ダートコースを横切って直線に向かいます。温泉まんじゅう先頭を追います。先頭大けど後続に2馬身のリードを取りました。2番手温泉まんじゅう、これから最終障害に向かいます。飛べんのこの勢いで、センチュリーホープ2馬身のリード、飛べる、すごい。温泉まんじゅう、センチュリーホープ後続に2馬身のリードを取りました。温泉まんじゅう、よし、温泉まんじゅう、よし、完璧。いいレースだったね、これ。おー、結構生で見てたらね、まあ一番人気やからね、 1,2,3,4、 あー惜しい。
2002年は重賞でもなんか中山グランドジャンプが年末にあったと思うんで、うん、多分年末だけかな。今はね、あの2回、年2回あるけど、あれこの時はあれかな、年末だけか。いや2回あったか、2回あるか。うん、確かあのツバメ王で有馬記念出た時にね、グランドジャンプがあったはず、土曜日に。どの馬が行きますか。先頭を争うのは2頭、リベックカーテン、ブラックデーモン、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、内くるみ、外からエルシーグルーヴ、5番手にはつくよみ、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、内エリス、サタンダイレクト、外追走、さらにすぐ後ろからは4番リブロストロング、メジロファラオ5、おお、かかってるかかってる、メジロファラオ5ポインター、そのうちにリターンエース、ゴッドスピードか。あの時あのスタホで障害率があった時の馬のラインナップって、なんかそんな感じかな。ゴッドスピードね、ゴッドスピードは3番手エルシーグルーヴ、ほとんど差はなく、8番くるみ、その後ろは2馬身ほどの差でつくよみ、その外には13番サタンダイレクト、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、まだね、あの G1 ジョッキーもねやってこうと思うんで、そん時に多分ね、ほとんど差はなく、2番ラージリアクション、スリンガーマン後方を追走、そのうちに10番奇跡の障害で出た馬のね活躍は分かるかなと。依然として先頭はブラックデーモン、1馬身半のリード、これから直線の攻防に入ります。スリンガーマンと外をまくって差を詰めてきました。ブラックデーモンリードは1馬身半、2番手ブラックデーモン、えげつない名前やな。3番手ベルシーグルーヴ、ブラックデーモン後続に1馬身半のリードを取りました。2番手からリベックカーテン、全然伸びひん。ベルシーグルーヴ4番手からグルミ、ブラックデーモンリードを広げます。2番手からリベックカーテン、残り、うわー全力で追ってるのにな、全然追いつかなかったな。おお、でも猛襲猛襲、はぁ、わずかに差し切ったか。一戦やね、客室的には一戦みたいな。いやー、一番人気やったのに負けたな。もうや、まだ障害やん。ムチを使ったらあかんで、よれるからな。全馬ゲートの中、体制完了、スタートしました。飛び出たぜ、まずまずのスタート、半馬身ほど抜け出しました。さて、どんなことができますか。先手を奪ったのはジョーク、なんかスタートもらってるわ。2番手鉄次大王、上がっていったのは7番ね、ラピングウルフ、バルーンフラワー、やばい、4番手から来すぎじゃなくなってる。後方から2番手すごい走、最後方にヤングガリウス、さて先頭に戻りましょう。先頭はジョークトーク、2番手は2馬身離れて7番ラピングウルフ、3番手を追走するのは鉄次大王。僕らの知ってる来すぎじゃないよこいつは。5番手にはコネクションカート、モーニングミリオン、後方から3番手を追走、後方から2番手にはすごい走、出ることができるようになってる、まさにできすぎや。無事飛越を終えて、先頭はジョークトーク、2番手にはラフィングウルフ、ね、できすぎになってきましたね。バルーンフラワー、その後ろは4馬身ほど離れて鉄次大王、その外には1番コネクションカート、後方から3番手にヤングガリウス、ほとんど差はなく2番すごい走、池垣障害を飛越しました。無事飛越を終えて、先頭はジョークトーク、2番手にはラフィングウルフ、その後ろは3馬身ほど離れてバルーンフラワー、ラチギリギリやで。鉄次大王4番手を追走、その後ろは3馬身ほどの差でコネクションカート、水濠障害ジャンプ、無事飛越を終えて、先頭はジョークトーク、ちょ、なんかでも前にラフィングル、お、前におられんの嫌やな、怖いな。その後ろは4馬身ほどの差で鉄次大王、5番手にコネクションカート、 G1 ジョッキーやと落ちるんですよね、
ギリギリ無事飛越を得て先頭はジョークと前にね馬が近すぎたらね後方から3番手を追走池垣障害を飛越しました。そうなんですよ、これは落ちひんから別に気にすることないですけど、でもなんかちょっとあれなんです、これ下がってんのか前が速いのかどっちや分からへんわ。その辺は鉄時代用、その後ろは2馬身ほどの差でコネクションカート、その後ろは2馬身ほど離れてヤングガリウス、後方から2番手を追走するのはすごい走、一頭ポツンと離れて最後方を追走はモーニングミリオ。さて先頭に戻りましょう、先頭を行くのはジョークトーク、後続に2馬身半のリードを取りましたラフィングウルフ、2番手を追走チクサク障害、ちょ外の8番めっちゃ右に右エルボーかましてるけど、ジョークトーク2番手にはラフィングウルフ、先頭は池垣障害に向かいます、無事飛越を得て先頭はジョークトーク、2番手にはラフィングウルフ、その外にはバルーンフラワー、その後ろは5馬身ほどの差で鉄時代王、5番手にはコレクションカート、さあ残り1000メートル切ってるぞ、急げ後方から2番手にすごい走、一頭ポツンと離れて最後方追走はモーニングミリオ。さて先頭に戻りましょう、先頭を行くのはジョークトーク、2番手からラフィングウルフ、その差半馬身、最終障害をジャンプ、先頭入れ替わりました、ラフィングウルフ1馬身のリード、第4コーナーから直線ピンクの帽子バルーンフラワー、中段から先段に向かって差を詰めてきました、ラフィングウルフ1馬身半のリード、2番手からジョークトーク、3番手にバルーンフラワー、ラフィングウルフリードは4馬身、でもそんなことを言ったらねえ、フラワーもおるし大王もおるし鉄人もおるし寄れてる寄れてる、もうフラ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 してる、あ追いつくかもしれん、追いつくかもしれん、鉄人鉄人行け鉄人、シャンプーハットよいしょナイス。これはいい騎乗っぷりでしたね、後ろすぎても届かんしね、ちゃんと前を射程圏に入れていい感じだね。にゃーてっぺんぺんさんおやすみなさい。仕事頑張ってくださいね、お疲れ様でした、ありがとうございます、またお願いします。いやそうか、完全に見落としてたな。いやなんか土日と朝っていう文字で勝手に競馬の、うん、なんか調教、うん、なんか競馬の話かなっていうふうに思ってしまいましたね。土日と単語的なそのねあれで、ペンペンさんおやすみなさい、お疲れ様でしたね。そしてねキールさんのツッコミはごもっとも、なんでこのシーンからっていうね、なんで用がないところから始めんねんっていうね。すごいね、全く関係ないところ始めさせられましたね。お前何しに来てんっていうね、うん、お前何しに来たんやっていうスタート。ひどいもんやで、あんなところ始められたらどっからスタート、どこ行けばええねんってなるよね。
あ、でもそうか、ここを見ていけばいいもんね。大曽根緑、東海ステーク出てる。いつもと同じレースしか出してくれへんな。どこや、川村球場か。ちょっと先に、先にね、重傷を。先生、この間キスギに乗ってもらった大津緑だけどな、今週中京で東海ステークスに出走させようと思って。距離は少し長いような気もするが、困り交差し、それに木を生だからなんとかこなしてくるんじゃないかな。どうだ、日曜日行ってくれるか。行きます行きます。追い切りも乗ります乗ります。先生、御用と聞いて飛んできましたが。おー、言われた、聞きました。今目の覚めるようなスタートやったんやって。いやー、おー、足余ってたんや。なるほど。お、西先生が麻呂場で。西さん、西さん、お呼びでしょうか。先週上限に不勝利に騎乗したやろ。勝ってるやん。勝った馬はわしの馬より人気薄だったんやろ。あれならなんとかなったかもしれんで。いや、そんなことよりなんか兄さん、あのグー、あ、くそー、障害ばっか乗せられんな。障害レースはね、長いんですよ、1レースが。そうそうなんですよね、それがちょっときついな。一年生、温泉まんじゅう勝ちましたよ。目の覚めるスタート。え、そうな、だってスタート前行かんと無理やん。まあフライングゲットで、じゃじゃフライングゲットしとこう、じゃじゃじゃフライングヒットしとこう。フライングヒート、もう少し回ってみてもいいかな。そうな、あー、天野さんか。でも20無理やん、東京ね。勝負係なんでようかな。うちの敵そこにおるやろ。どこにおんねん。天野先生、そうなんですよ。いやー、ちょっと中継行くんで申し訳ないです。ほら、やっぱり勝負係なんですね、なんかあるっていう時。さあ、大曽根緑の追い切り、 D ウッド追って合わせて1ハロン追う。あんまり最初追うとね、ギュインっていっちゃうんで。ただね、あー、お、いい感じいい感じ。いや、もう合わせ馬のやつがもうチェーン、合わせ馬のやつが違うねんって。合わせ馬向こう側がもう調教する気ないやんねえ。こっち全力で追ってんのに追いつかへんとか、向こうがもうやる気ないやん。
どい話やわ。そこら辺は協力し合ってやるのがねえ。超加速についていけないんですよ。あれかな、ひょっとすると。全場ゲートの中、体勢が整ってスタートしました。コリンズガイド、好スタートを切りました。先頭は最初の障害に向かいます。ひょっとするとあれかもしれんな。キスギ君のね、キスギ君のレベルを上げてないから折った時の伸びがないんかも。ねえ、その可能性ありますね。タイガーエドワード、池垣障害ジャンプ、無事飛越を得て。ないかな。そんな気もするよな。2番手7番タイガーエドワード、いや、ひょっとするとこの1回の追いの伸びが違うんかも。その後ろは4馬身ほどの差でセイレーン。5番手を追走するのはロデオ朝風、ほとんど差はなく2番ミステリックノバ、わずかに最高峰はフルーツターゲ。後ろ手走路楽しみですね。池垣障害ジャンプ、無事飛越を得て、先頭はタイガーエドワード。いやいや、もうその外には連覇なんかしてもたら、もうねえ、緊急 UR やんかねえ。その後ろは8馬身ほどの差でフルーツターゲット、先頭は水濠障害に向かいます。無事飛越を得て、先頭はタイガーエドワード。上がっていったのは4番クックブック、先頭は蓄作障害に向かいます。先頭入れ替わりました。クックブックリードを広げます。タイガーエドワード、2番手を追走。コリンズガイド、3番手を追走。そうね、キスギ君ね。ジャンプ、キスギ君の、そのキスギ君は、先頭はクックブック、2番手にはタイガーエドワード。キスギ君の、そのキスギ君はあのキャプテン翼のキスギ君じゃないですか。4番手からその後ろは8馬身ほど離れてフルーツターゲット、その後ろは大きく離れてミステリックノバ、最後方にはロデオ朝風。さて先頭に戻りましょう。先頭行くのはクックブック、2番手は5馬身離れて7番、ね、タイガーエドワード。その外にはまだ本気を出してないっていうね。セイレーン、4番手からその後ろは8馬身ほど離れてフルーツターゲット、蓄作障害ジャンプ、無事飛越を得て、先頭はクックブック、2番手にはなんかいまいちどの辺のスピードでとか分かってないけど、まあまあ飛びますね。その後ろは8馬身ほど離れてフルーツターゲット、その後ろは大きく離れてミステリックノバ、ロデオ朝風。さあ残り 1000m。 さて先頭に戻りましょう。先頭行くのはクックブック、2番手は4馬身離れて5番コリンズガイド、タイガーエドワード。3番手から4番手にはセイレーン、その後ろは5馬身ほどの差でフルーツターゲット、後方から2番手まだまだね、同級生のキスギ君を追いかけてきた、無事飛越を得て、先頭ね、ジョッキーにスキルを分け与えても、分け与えるぐらいのね、まだ余裕があるぐらいですからね。クックブック後続に1馬身半のリードを取りました。2番手からタイガーエドワード、なんでやねん。3番手からコリンズガイド、クックブック先頭、その差を広げます。2番手からタイガーエドワード、いけるよエドワード。さあ追いかけろ追いかけろ、残り100、晴れてくるはずや。晴れてけえへんのかーい。くそー、足余してもうたな。まあまあ一番人気なんでね。相手はね、相手一番人気なんで、まあまあまあ仕方ないかなと。中段の位置取りね。
はゲートイン完了。係員が離れてスタートしました。オリオン座銀河ポーンとコースター、半橋ほど抜け出しました。ほらでも指示通り中段にほら位置取れるんよ。もうオーシャンメモリー行為を追走するのはルーキーイヤー、4番手レンタルビデオ、5番手インファントリー、シンガリア、その後ろは2馬身ほどの差でエミラスフライングヒット最後方を追走。さて先頭に戻りましょう。どうしても後手になるな、なんでやろな。2番手にはオーシャンメモリールーキーイヤー、3番手を追走リコーナーカーブ、真面目にやってんねんけどな。2馬身ほどの差でインファントリー、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、内にはエミラス、外にはレンタルビデオ、1頭ポツンと離れて最後方追走はフライングヒット。さて先頭に戻りましょう。先頭はオリオンザ銀河1馬身のリード、2番手を追走するのはオーシャンメモリー、その後ろは2馬身ほど離れてインファントリー、4番手にはレンタルビデオ、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、内ルーキーイヤー、外エミラス、1頭ポツンと離れて最後方追走はフライングヒット。そうか、これ中京か、左回りやから東京のあれしてたけど、先頭に戻りましょう。まだどの馬にもチャンスはありそうだ。依然とチャンスはあるぜ、内からスルスル。半馬身2番手からオリオンザ銀河インファントリー、3番手から上がっていったのは1番フライングヒット。まもなく直線コースに向かいます。人気のレンタルビデオまだ後方です。オリオンザ銀河人気のレンタルビデオ、ちょっとあれね、あれな、ちょっと感じもするけど、人気のレンタルビデオ、外からレンタルビデオ、ナイスー、フライングヒット強かった。めっちゃ外向いてるわ。そうですね、3コーナー4コーナーのあの辺ですね、ちょうど内がね開くんで、うん、すごい、なんかもう神様みたいな名前ばっかり。山神、何これ、なんて読むこれね。えあれ、インドの西やからあれですよね、西遊記のあの何でしたっけ、西遊記のあのゴール地点何でしたっけ、天竺か。これなんかあれでしょ、あの怪盗キットでしょこれで、神前ね、神の前で、もうすごいな、これも守衛ね、もうすごい、なんか神様みたいな名前ばっかりやね、神様関係の名前。全馬ゲートイン完了。係員が離れてスタートしました。バラバラっとしたスタートです。さてどの馬が行きますか。先手を奪ったのはフロリダ6、リードを広げます。ディーゼルフィルター2番手を追走、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、うち、あれこれ後ろでよかったっけ、後ろでよかったよね。さらにすぐ後ろからは2頭並んで、これから3コーナーに向かいます。いやー赤さんこんばんはです。外を追走、さらにすぐ後ろからは7番ターンス、なんて読むんですか。1番エリアスタンプ、そのうちにクランクピリオド、その後ろは4番手との差でインザイシ、インザイシ、1頭ポツンと離れて最高峰追走はおーワンレッツー、お疲れ様です。依然として先頭はインザイシ、リードは3馬身、2番手を追走するのはスペキュラー、ほとんど差はなく3番手ディーゼル、インザイさんか、じゃあさっきのレインアメジスト、その外には3番フォレスター、ほとんど差はなく12番天高く、その外には9番ベルバラード、ほとんど差はなく1番エリアスタンプ、後方から2番手を追走するのはインフォバーン、大曽根みどり最後方を追走。さて先頭に戻りましょう。花を行くのはフロリダ6、リードは2馬身、2番手を追走するのはディーゼルフィルター、リコーナーカーブ、そのうちにスペキュラー、あーちょっと距離 は2馬身ほどの差で距離は長いかもとか言われたけど、
残り 1000m、 さらにすぐ後ろからは3頭並んでレインアメジスト、内を追走。ちょっとだよ、ここはちょっとだよ。詰まるとね、足をなくすんで。クランクピリオド、エリアスタンプ、後方から3番手を追走。その後ろは3馬身ほどの差で、そろそろね、上がっていきたくなって。さて先頭に戻りましょう。後方インが開くんすよ。そうそう、先頭はディーゼルフィルター。で、最終コーナーはもうね、インをつくと。3番手を追走するのはフロリダ6、4番手から天高く。ほらほらほら、こんだけ外回ってるわけですよ、他の馬。無理でしょう。まもなく直線コースに向かいます。フォレスター、集団から戦乱に向かって上がってきました。フロリダ6、ルールは1馬身。完璧な騎乗やわ。おー、よかった。なんかずっと寄れてるから支えされたけど、そうですね、趣味レースでね、イエーイ。ここ実はね、早送りできるんですよ。てんてんてててててんてんてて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 盛り上がったんすよ。ツバメが出てきた時ね、めっちゃ盛り上がったんで、そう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 、ジョッキー趣味レースでね、絞っちゃうと、再現もありかもしれないですね。うん、再現。いや、趣味レースで絞っちゃうとね、多分見てくれてる人もね、多分、どうなんやろな。人数も限られてくる。確かにね、あるんで。ただね、ジョッキーズロードの馬を再現して、作ってくれた馬を、が、フレンドレースに出てくると、界隈はすげえ盛り上がるっていう。おう。ツバメヨはテンションめっちゃ上がったもんな。めっちゃテンションね、みんな上がったと思います、あの瞬間で。しかもツバメをみんな応援するっていうね。マジかよ、なになになに、マジかよ。ちょっとね、この嫌な予感がする。ね、このタイミングで、少しね、休憩を挟みたいなと思います。はい。なので、しばらく皆さん、ね、これは何を告げられるのか、楽しみにしてお待ちいただければなと思います。じゃあちょっと一旦ね、席外しますので、しばらくお待ちくださいと。
さあ、ということでね、戻りましてよと。いやー、何をとんでもないこと言われんねやろ。先生、前回ね、長かったんで、結論からお願いしますね。前回のね、お話いただいた時は、本当に結論までが長かったんで、できれば、もう今ね、ゲームが出た時はね、2002年なんですけど、今プレイしている今の時代は、もう令和という時代なんで、結論からお願いいたします。はい。今日は、キスギに重大なことを告げねばならん、他でもない、ロンリー、オンリーロンリープリンスなんじゃが。やはり、疲労が抜けるのが遅れたせいで、動きが今一つ、本調子ではない。だから何なんですか、先生。何が言いたいんですか、結局。は、そこで、わしの考えて削るんじゃ。ここは思い切って、ダービーの出走を。いやー、引っ張るじゃないですか。何なんですか、ダービーの出走。マジかよ、使え。あかんか、そんなこと言ったら。マジかよ、使えよ。見合わせることに決めたぞ。まあ。使って使えん状態ではないんじゃが、このままに期待してくれてるファンを裏切るわけにはいかんからの。いやいや、もう出走戦時点で裏切ってるやん。決してエンペラーが怖いからじゃない。わしはロンリープリンスを信じておる。そしてな、目標を来月の宝塚記念に切り替えることにしたわ。えげつないこと言い出した。皆さん、これはこれはどうですかね、皆さん。確かに、本調子じゃないダービーに出す。あ、そうか、でもダービー。ダービーはでもあれか。そうか、ダービー出して宝塚じゃないもんね。うん、宝塚だけに絞るってことか。いやー、そうか、先生。ありだと思います。そこまでには完璧に仕上がるじゃろう。またその時は頼むぞ。ああ、ただファン投票選ばれへんならどうするんすか。あ、出れるんか。まあ出れるっちゃ出れるんか。ダービーどうすんの。今の僕の気持ち、先生わかりますか。ダービーどうすんの。菊花賞でじゃあってことなんかな。先生、今回のね、アクト3タイトルはね、ライバルなんですよ。ライバルなんですよ、先生。どうするんすか、このストーリー。くー、2年連続、お、何か言いだそうだな。おい、竹中 TM レボリューション、何か言いだそうだな、お前。やっぱりそのこと言いたくて待ってたんか、そこで。結局回避するみたいだな。俺としては残念だけど、新宮寺さんもこうと決めたら頑固だからな。でもこれでエンペラーの二冠を阻む馬はいなくなっちゃったわけだ。ついてる馬だよな、エンペラーって。雷神吹雪は故障で引退するし、あ、風の電撃ね。風の電撃とロンリープリンス、お、風の電撃も断念なんか。そうか、何か別の力が働いてライバルをみんな蹴落としてるってか。あ、そうだ、そういえば時計さんがキズに会いたがってるぞ。あれ、旧車に決めたらどうだ。そうなんや。いやー、ネオユニバースはね、いろいろありますけどね、え、宝塚でんかったらっていうね、ひょっとすると三冠いやーなかったかなーっていうね。まあまあまあ、こういうね、いや本当にね、タラレバはね、競馬のタラレバはね、うん、そうそう、競馬のね、醍醐味なんで、タラレバもね、いい、楽しいですよね。それ、あ、ちょっと待って、馬の稲鳴きが今、俺を出せっていう、ダービーに俺がおるぞっていう、そんな稲鳴きが聞こえてくる。おお、画面が。
ちょっと画面の乱れがひどくなってきたな。ちょっと怖い怖い。ロンリープリース、仕上がりが今一つでダービー返しないで。まさか乗せてくれるなんか馬います？本当はエンベラに勝ち目がないと踏んだんじゃないかな。ああ、なるほど。まあ、無理に強い相手、でもダービーやで。まさか、今をダービーに出してくれるっていう、そんな。お今、ダービー行ってくれよ。出したで、ダービーに。いけるやろ。空いてるってみんな怖がってるから。ねえ。エンペラー怖がって回避してるからいけるよ。出せ出せ。今行ったれよ。そう、無理か。さすがに。そんな気分ならんかいな、今んじゃ。とりあえず、西さん、なんか馬出してよ。西さん、昔のよしみで何か出してください。スタートは抜群です。ただそれだけだと言われた今。そうなんですよ、ロンリープリンスがねダービー回避して僕一人ぼっちで、まさにねオンリーロンリーですわ。それは思んないぞ。それは思んないぞ。おい、来すぎ。なんかね、その東海ステークスも買ってるし、なんか馬くれてもいいのにな。おお、南原先生。おー、勝負係ね。ここら辺はね全然勝負係のあれしてないんで、もう西さんのところの馬一頭だけ。うん、西さんのところの期待馬ね。名前何やったか忘れたけど、ゼロクライシスとか、なんかそんな名前やった。オッケー、なんかいっぱい乗ったな。5頭か。いや、ダービーないの、ほんまに乗り馬。またあれか、じゃあイベントが始まるんか。そして一方高野はっていうね。あ、荒井さん。ああ、まあまあ、馬のこと考えたらそうやね。いやー、小牧姉さん。結局回避したんですよ。そうなんですよ。能登さんの高笑いが、いや。大穴が開かないかしら。またエンペでつまらないか。いやー、乗せてほしいな、なんか。あ、まだなんか相談事を受けてるやん。それそのまま追い続けて勝ったの。おー、すごいやん。ああ、開国受けちゃって。いやー、ほんまやわ。じゃあな、菊花賞でなんかな。ライバルやのにな、今回の。ねえ、ストーリーのタイトル。
それではトップオレーション追い切り、販路もいっぱい追ってこよう。いくら金量がね、金量差はあるとはいえ、やっぱり3歳でね、コバと戦うのはきついと思うねんな、あの時期。3歳のね。絶対に無知は使えません。ゲートイン完了。体勢がスタートしました。おっとナチュラルリゾート出遅れた。いつもの木杉に戻ってきてる。どの馬か。先手を奪ったのはオクトパスボール。リードはハンバシン。2番手ブロトスクリーン。3番手を追走するのはブルーディーン。4番手にスタート1機ほとんど差はなく、5番手から3番チケット、その後ろは2馬身ほどの差でウィングゼロ、スラッシュマスター、後方を追走。後方から2番手にはノームプライス。1頭ポツンと離れて最後方追走はナチュラルリゾート。さて先頭に戻りましょう。先頭入れ替わりましたブロトスクリーン。リードはハンバシン。2コーナーカーブ2番手。そしてポツンしてくれるとね、その後ろは4馬身ほど離れてブルーディーン。その外にはスタート1機、5番手には3番チケット、後方から3番手スラッシュマスター。残り 1000m。 これでね勝ってるわけですから。ノームプライス。1頭ポツンと離れて最後方追走はナチュラルリゾート。さて先頭に戻りましょう。先頭入れ替わりましたオクトパスボール。リードを広げますプロトスクリーン。2番手を追走、その後ろは4馬身ほど離れてスタート1機、3コーナーカーブほとんど差はなく、4番手さあ追いつくか。3番チケット、後方各馬が徐々にスピードを上げていきます。先頭を争うのは2頭オクトパスボール、プロトスクリーン。その後ろは2馬身ほどの差でブルーディーン。その後ろは2馬身ほどの差でスタート1機。直線に入りました。後位からブルーディーン、先頭はプロトスクリーン、後続が迫る。3番チケット抜け出した。2番手は接戦、内からブルーディーン、スタート1機。先頭はいけるかこれ。チケット内にスラッシュマスター。そこめ詰まったー詰まったふざけんなよー。ウィングゼロ勝ちました。あひどいわ、完全に突撃していったもんな。抜けられへんかった。さあここでは先行策、まあここではと言われてますので、まあ気楽に乗ってこよう。全馬ゲートの中、体勢が整ってスタートしました。おっと1頭出遅れた。3番エイリアンフォース。さて、お、出遅れたな。俺じゃなかった。てっきり出遅れたって言われたからね。2番手にベラドンナリー、僕かと思いましたけど。1コーナーを回ります。いや僕の前じゃなかったね。スピンボール、その後ろに5番ラミネッタ、さらにすぐ後ろちょっと離れすぎてたね。さっきは内を追走するのはホワイトフィンガー。よしよし先行先行。さらにすぐ後ろからは2頭だ。前あれ全部ね、ほら先頭集団なんで、これ先行追走するの。うん、先行先行。2コーナーカーブちゃんできてるよ。すぐ後ろからは13番君がいるから、その後ろは4馬身ほどの差で君がいるから。ああそうか、前話したかね、アニメの金田一のと離れて最高峰追走はエイリアンフォース。さて先頭にエンディングオープニングやったかな。入れ替わりました。まあ好きな歌ですわ。3馬身のリード、2番手にはジャッジフラッグ、3番手ベラドンナリリー、4番手フードスタート。おーめっちゃ追ってるやん。差はなく5番ラミネッタ、その後ろは2馬身ほどの差でホワイトフィンガー。これから3コーナーに向かいます。よっしゃ上がっていったのは12番グレートエンペラー。後方集団も差を詰めてきます。先頭を争うのはさあ前は壁だが、
その後ろは陰は赤はず。グレートエンペラー、そのうちに14番ベラドンナリリー、残り 400m 直線に入りました。フードスタンプ上がってきている。スピンボール、後続にイワシンハンのリードを取りました。2番手からジャッジフラッグ、3番手ホワイトフィンガー、スピンボール、後続さあ抜けろ。陰をつけ、ナイス。イエーイ、勝ちました。ナイス、10番人気。やば、2着の馬のジョッキーの名前やば。お、広原乗ってるやん。やっぱ気になるね、同期の子が乗ってるっていうのは。まっすぐ走らせられへんくて怒られてるとこやからな。また先行策、この先生先行策好きやな。まあ任してください、先行しましょう。全馬ゲートの中、体勢が整ってスタートしました。バラバラっとしたスタートです。さあ先手を、いやいい感じで出たじゃん。先手を奪ったのはグレイトグローリー、リードを広げます。2番手に1200が、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、内バトルチャンプ、外からアクセルサウンド、ついてきてないわ。追走するのはハイテクキャノン、上がっていったのは14番シティフォーマー、さらにそうなんよ、ついてかれへんのよな、そもそも。さらにすぐ後ろからは3頭並んで、だって今これ全力なんですよ、これ今締め切り、内を追走、中にストライクコンカー、外にレプラス、ほとんど差はなく、後方から3番手にジャンプアゲイン。まあ久々にこの画面しましょうか。いい足で差を詰めてきました。花を行くのはグレイトグローリー、さあ内側からきだ。マイフェアレディ、2番手を追走、その外にはさあ打ち上げてる、突っ込め突っ込め。残り 400m 第4コーナー、おっぷギリギリ、うお今臨場感っていうかあれやばかったな今今ドキドキしたね、ぶつかりそうで。足が足が上がってる。ねえ、余剰ドキッとしましたよね。ぶつかると思いましたよね。頼む。おー、ナイス。おー、圧勝やな。いや、もう一回直線のとこ。おおお、ねえ、ジョッキーカメラいいっすよね。おお、ここ怖っ。おお、寄ってきたとき、ここ怖っ。ああ、あれ、もしかして5月の4週が5月の4週あ、ちゃうよね、ダービーちゃうよね、5月の5よね。いやー、今ね、今の今まで何しとっ、おい、トイレだわ。先手を奪ったのは今一馬身半のリード、2番手ウェディングパレス、3番手オーシャンメモリー、レンタルビデオ、4番手からめっちゃ飛び出てめっちゃ逃げてるわ。その後ろは3馬身ほど離れて桜前線、ほとんど差はなく、6番スマートモデル、その後ろは2馬身ほどの差でリューパリジャン、後方から3番勝てんのかな。キーヤー、上がっていったのは5番ドミノセオリー、1頭ポツンと離れて最後方追走はエミラス、2コーナーカーブ。さて先頭に戻りましょう。先頭
木杉の代名詞ポツンが別の馬になってしまってる。おお、あいつ木杉してるな。後ろのやつ引っかかってるのか、これ引っかかってるか詰まってるのかな。そのうちに6番スマートモデル、その後ろは2馬身ほどの差で、そうだ少々いいかな、ほとんど差はなく、後方から3番手にはルーキーイヤー、上がっていったのは5番ドミノセオリー、これから3コーナーに向かいます。なんかね、勝手にねペース上がってるんですよね。今最後方追走はエミラス、後方各馬が徐々にスピードを上げていきます。先頭を争うのは2頭オーシャンメモリー、うちをついときたかったですけど、詰まってスピードが上がってる中詰まってるっていうの方が嫌やったっていう感じで外に出したって感じですね。直線に入りました。人気のレンタルビデオまだ後方です。先頭はまだレンタルビデオ人気やん。足なくしてるやん、逃げたせいで。めっちゃ邪魔してる、めっちゃ邪魔してる。やっぱスタート切ったらあかんかったね。ほらめっちゃいいスタート切ってもだ。ね、ポツンするべきですね、やっぱり。あ、でも逃げやわ、トップグレイシーは逃げやわ。何が何でも逃げろ。これ前も逃げたのかな、前ね、うまく逃げれたのかな。行くぜ、全場ゲートイン完了。なあ、かなり出遅れました。9番トップグレイシー、後方からの競馬となります。狙いすぎだ。どの馬が行きますか。先手を奪ったのはロックルー、リードは2馬身、2番手にハットトリック。さらにすぐ後ろからは2頭並んで、ミカドツカサ、うちを追走。各馬1コーナーを回ります。外ミッドライトモア、その後ろは2馬身ほどの差でフランシスカルデラ、その後ろは2馬身ほどの差で牛の魂、サバイバルグリーン、後方から3番手を追走。後方から2番手コロボックル、1頭ポツンと離れて最後方追走はトップグレイシー。2コーナーカーブ。さて先頭に戻りましょう。依然として先頭はロックルー、2馬身半のリード。2番手からハットトリック。いや、ゲート内で3番手を追走、4番、ゲート内であの馬がねまだほら落ち着いてなかったのにね、スターターが旗振るから2馬身ほど離れて武士の魂、後方から3番手に悪意感じるスタートやった今の。ずるいわ。2番手を追走するのはコロボック。めっちゃ上がってきてるか。62秒です。1頭ポツンと離れて最後方追走はトップグレイシー、これから3コーナーに向かいます。さて先頭に戻りましょう。さてこの辺りから各馬動き始めます。先頭はロックルー、ハットトリック、2番手を追走、その差半馬身、フランシスカルデラ後位から、そのうちにミッドナイトモア、ミカドツカサ5番手を追走。これから直線の攻防に入ります。黄色いさあ、いけるいける。ミッドナイトモア中段から戦乱に向かって差を詰めてきました。ロックルー、リマシンのリード、2番手フランシスカルデラ差を詰める。フランシスカルデラ抜け出した、2番手ロックルー、突っ込め突っ込め。ミッドナイトモア差を詰めてきました。ミカドツカサよし、差を詰めてきました。フランシスカルデラ、フランシスカルデラ今5位、フランシスカルデラ。はあ、さすがに出遅れた分。わあ、立ち上がってるぜ、立ち上がってるぜ。もう1300も溜まってる。やっぱポツン最強ですよ。お、こんにちは、今井彩です。今日は先日のダービーで見事2冠を達成したエンペラーの騎手高野 A さんと、マジか、2冠取られてるやん、佐藤さんにお話を伺います。まずは高野騎手、おめでとうございます。ありがとうございます。いやにしても強い勝ち方でした。そうなんや、はい、馬がよく期待に応えてくれました。馬の強さももちろんですが、高野騎手の手綱さばきも見事でした。そのあたりは能登調教師いかがですか。ええ、
人馬ともに完璧でした。おお、まあ、そうな。私としても高野くんであれば手塩にかけた馬を安心して任せることができますね。おお、めっちゃ褒めるやん。二千勝騎手でもある能登調教師にそこまで言わせるとは、高野騎手もさすがですね。すごい、このまだまだ能登先生の意気が多すぎひん。これから少しでも近づけるように頑張ります。高野騎手はこう言っておられますが、能登調教師はどうですか？まあ、誰がやってんやろね。さすが名手高野センさんが父親というだけあって、馬を扱うセンスは抜群ですよ。あ、このセンスというのは、まあ、生まれながら持っているようなものでしてね。言われたくないって言ってなかったか、おいたかの。ますます磨きをかけていけば将来は。おい、お前こっち見て、誰に向かって言ってん、それはカメラ目線。おい、ノートゥーノートゥーよ。あいつなんかカメラ越しで俺に向かって言ってきたな。くそー、悔しい。へっ、ええ気なもんだで、勘は勝つと。すごい、ちゃんと色でキャラ分けしてる。赤、黄色、緑ってね。勝田くん、勝田、お前どうしてここにいるんだ。まあ、なんでお前そんなことね。いつまでも悲願取ってもしゃあねえがや。俺もこれからちょくちょく中央に乗りに来ることにしたった。え、そうなん。あ、そっか、地方騎手が騎乗できるレースもたくさんあるもんね。ええやん。そういうこと。ええやん、ええやん。あん時広原に言われて俺も考えたんだわ。確かに喧嘩なんかしてたって何のためにもならんでよ。そうやね。俺はどんどん中央のレースに乗ったる。いいよいいよ、その意気その意気。地方をバカにしとる奴らを見返したったる。その調子その調子、中央のレースになれることもないんだもんね。藤岡こんばんです。まあ似とりゃ。ちょっと待てよ、お前広原に対する目つきと俺に対する目つき違うな。出たるわ。なんか生きってるというか、なんかあれやな、あいつかかり気味やな、あいつ。すごいライバル意識持ってるのね。お前は。それは広原だってそうだろ。え？騎手学校で肩を並べてた高野があれだけ注目されてるんだ。俺だって。木杉くん。俺だって負けたくない。あ、そうなん、気にしてたよお前。いやー、オラオラ系なんでね。うん。お、久しぶり、この顔初めて。でもなんかすごい。あ、そうなん、こんな顔してたん。読み方がわかんないですね。菅乳調教師ですかね。うん。まったく、去年のライトニングスターに3冠でも行かれたからね。あ、今年はうちの馬にも少しはチャンスがあると思ってたけどさ、エンペラの完璧なレースちょっと見せられると、まあ菊花賞も持ってかれそうな気するな。そんな話を僕にされてもっていう。なんだチミはっていう、その言い方やめて。何そのね、そうですみたいなね、私が変なおじさんですみたいなね、そんなちょっと話はやめてほしいな。え、そうか、どうすんのじゃあ。どこも6月の4週か宝塚は6月の4週まで行かなあかんのか。また長くなるんか。そこまで飛ばしてくれてもええんやで。兄さん、なんとかしてくださいよ。エンペラーね、強かったっすね。あの勝ち誇ったかわかんねえ。いやー、うまいわ。こっちが勝負係かよ。こいつもかよ。なんだよ、西さんところの馬で
セッティングしてねんから頼むよ。いや、温泉まんじゅう、ここも出んの？オープン？住所買ってんのにね。そうか、オープンも使っとこうっていうことか。誰が、誰が来てんの？俺って誰の話してんの？1位さんか。あねえ、なんか勝田ぐらいちょっと暑さがあっても、表に出す暑さがあってもいいかなと思うんですけどね、主人公なんでね。信頼失うよとか言ってるやん。すごいよね、もう障害レース連勝中の連勝ですよ。あー、そうか、すいません、ちょっと乗れないですわ、申し訳ない、せっかく連勝中やったのに。今日はあれかな、宝塚記念は。ちょっとまた紫の服、チームノートの、チームノート、ノートやんけ、ノート先生、僕にも馬を回してくださいよ。高野のやつさすがにダービーで緊張していたようだったけど、まず問題なく勝ってくれたな。それにしてもこのエンペラーっていう馬は速いだけじゃなくて本当に強い馬だ。こりゃ歴史に残る名馬になるぞ。先生、のとさんがなんかちょっとスネ夫っぽい声でした。ぽいですよね、真似してるわけじゃないですよ、なんかね。あー、そうか。いやー、勝負係あれやな。おお、無視してこ、勝負係ばっかりやな。あ、もう少し回ってみてもいいかな。なになに、なんかあるんか？ん？参考ならちょっと早いやって。お、高野おるやん。よかったな、おめでとう。いや、ほんま去年俺もダービー取るつもりやってんけどさ、いや、先越されたわ。どうした、なんかちょっと控えめやん今日。お、やっぱりあれやな、あの、のとさんのところにおるときやっぱキャラ作ってんな。あー、キャラ作ってるわこいつ。なんか根はやっぱり悪いやつじゃないね。そうやね。お、弓削りさん、いやいや、中京で乗るっつってんのに。いや、弓削り様なんかいつもそうやね。お、戻るんか、戻っ
なになに、どこどこ、あれ、ここは話したよね。いや、話した話した。おっと、なんだ、どこに行けばいいんだ。お、しかし今回ばかりはな、気づきに兜を脱ぐぞ。あ、かぶ、あ、そういうことか。ちょっとロンリープリンスのねえ話も聞きに行こうか。なんだよ、依頼するもんおらん、そうか。河原厩舎の馬でしたね。スタート悪くてね、スタート悪くてね、もう遥か彼方にポツンしますからね。この時はほら2002年なんで、まだ携帯も、携帯もね、ネットもね、そんなに普及してなかった時で、もうそれこそね、 SNS なんかもうみじんもない時代でしたんで、そうそうそう、2002年やからほんまに SNS なんか多分ないよね。ネットですらギリギリまだ一部の人には、一部の人にしか馴染んでなくて、インターネットすらもうなんかもう煙たがられてたね、時代ですから2002年はまだ確か。ホバーカロン後方から2番手追走、ね、そんな時代なんで。今ね、今この気乗してたらもうすげえバズってるやろうけど、ここで勝つわけですから。2番手からルーキーイヤー、3番手ブラックデーモン、スリンガーマントじわっと上がってきている。依然として先頭はウェディングパレス、1馬身半のリード。直線に入りました。スリンガーマント外をまくって差を詰めてきました。ルーキーイヤー抜け出した。400を切りました。さあ行くぜ。ウェディングパレス3番手からレンタルビデオ、4番手からスリンガーマント、レンタルビデオまだ出てるやん。オリオンザギンガ、さあ突っ込む、開いた、ナイス、ちゃんと開けてくれてるやん。届く届く、残り100、いけるいける、陰教襲完璧決まった、差し切ってゴールイン。いやー、一戦決まったね、一戦。一戦というよりどっちかというと猛追の方かな。グラディエーター逃げか。ゲートの中、体勢完了、スタートしました。まあ狙いすぎたわ。後方からの競馬となります。さてどの馬が行きますか。先手を奪ったのはブルー、スタートむずいわ。2番手にアップルジャック、あのね、こ、そうそうそう、もうもうほんまにね、ワンテンポじゃないですよね、もう半テンポなんですよね。そうそう、もう半テンポずれたらきっちり出れる感じなんですよね。
3番スタート1機、その外には13番ポールポーション、ほとんど差はなく17番スラッシュマスター。最初から最後まで全力で終わらなんだな。この後の差でエンタイトルマーク、ユーリアンゴッド、後方から2番手を追走、最後方にグラディエイター、リコーナーカーブ。さて先頭に戻りましょう。先頭はブルーディーン、ハンバシンのリード。2番手を追走するのは追いついた、追いついた、そのうちにメイプルヒロイン、追いついた追いついた、ノックザチャンス。ちょっと息切れようか、ちょっと息切れよう。ほとんど差はなく12番3番チケット、後位からオクトパスボール、そのうちに海なり、その後ろは2馬身ほどの差でスミスマークへ。おー、いいやん、息入ってるやん、ちゃんと勝負なるでこれ。その後ろは2馬身ほどの差でノームプライス、ほとんど差はなく3番スタート1機、エンタイトルマーク、後方から3番手を追走。落ち着いて落ち着いて、ラディエイター、後方から2番手を追走。これ 1000m、 わずかに最後方はユーリアンゴッドという体勢です。さて先頭に戻りましょう。先頭入れ替わりました。クランキーボーイ、リードを広げます。よしよしよし。欅の向こうを過ぎました。2番手ブルーディー、その外にはメイプルヒロイン、このうちをそろそろ抜けていこうぜ。その後ろはおお、いい感じいい感じ。ほどの差でアップルジャック、スミスバークレー。先頭はクランキーボーイ、ブルーディー、2番手を追走、その差半端し。さあ府中の 500m の直線だ。青い帽子スミスバークレー、中段から戦乱に向かって差を詰めてきました。綺麗に開いてるもんな。もう刺してくださいと言わんばかりにも開いてるもんな。さあいけるいける。リード広げられてんの。あらあんな外にももう一頭おるわ。3着まで。あ、素晴らしい。おおおお、あ、波江ちゃん頑張ってるね。え2着やんか、波江ちゃん。よ、任せてくださいよ。指示がない方がね、ちょっとやっぱりリラックスして乗れるから。さっきの逃げろって言われたからね。そうそう、いや逃げろと言われてないか。全馬ゲートイン完了、体勢がスタートしました。あ、ビビったらやっぱスタートこうなんねんな。先手を伺うのはどの馬か。先手を奪ったのはベルシーグルーヴ、リードを広げます。2番手からゴールライン、3番手 TKO、 ほとんど差はなく4番手にラージリアクション、その後ろは3馬身ほどの差でイブロストロング、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、内にランダムセクション、外にクルミ、そのうちにサタンダイレクト、その後ろは2馬身ほど離れてターザンスマイル、奇跡の瞬間。後方から、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、内エリス、外ドーアーキレス、2コーナーカーブ、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、内にアルテミスクイーン、外にはツクヨミ。1頭ポツンと離れて最後方追走は上限。さて先頭に戻りましょう。上限、先頭を行くのはベルシーグルーヴ、2番手を追走するのは TKO、 その差2馬身半。上がっていったのは13番ラージリアクション、その後ろは2馬身ほどの差でゴールライン。加減の鬼はそれほどまでに弱いか。5番手からクルミ、そのうちに4番リブロストロング、さらにすぐ後ろからは15番クリティチャイ、その上限ですよね。上がっていったのは16番ドーワーキレス、つくよみ、外をまくって上がってきました。オッケオッケ、出遅れたわけじゃないから、やっぱりいい足で上がってきますね。その後ろに14番クルミ、ほとんど差はなく4番手にはプリティチャイル、その外にはドーワーキレス、残り4番手これから直線の行動に入ります。いいね。ラージリアクション、あ、キンキーズ好きなんですよ。内から TKO、 クルミ残り 200m、 差を詰めてきている。さあ内を突っ込んでナイス。上限、差を詰めてきている。上限、上限、差し切ってゴール。イエーイ、鮮やかな差し切りでした。鮮やかな差し切り。上限は顔だけにしてって言ってね、ドドンっていうね。
いや、チョコロクさん、こんばんです。あれ、初めてですか、ジョッキーズロード？意外に初めて。なんで注意受けてんの、どこで。上限は顔だけにっていう面白くないダジャレを注意されたってこと。なんでやねん、ふざけんなよ、面白いやろ。そこ注意されたらもう僕のねえ、ちょっと待って、しょうもないダジャレよって怒られる。いやでもそこを注意されてしまったらもう僕のそのいいところがなくなってしまうんですよ先生。だからちょっと多めに見てほしいなと思うんですけど、話って何でしょうか。土曜日の11です、オープン。お、フライングヒットオープンまで上り詰めた、すごい。最近2連勝して、おーおー、乗りましょう乗りましょう、フライングゲット、よかった。ダジャレを注意されるわけじゃなかった、よかったよかった、やったぜー。そうなんですよ浜崎さん、スタポケ以外、おー、そうでしたっけ、意外や意外、なんかそうか、よろしくお願いします、スタポケ以外もよろしくお願いします。まあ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 、そう言わずにね。いやー、目の覚めるの、Aスタート切って記憶はないけど、ラフプレイはしてないねんて、多分見間違えてるって絶対。おお、おめでとうございます、チョコロックさん。お、ゼルユニット、今週香港ジョッキークラブ1600万した。ああ、いや大丈夫大丈夫です、僕にはもう全く何も関係ないんで。そう、オッケーオッケー、勝負係じゃないのがちょっと気になるけど、いやー、先ほどね、まあ配信、今日のね配信開始時にね、ご飯しもね、来てまして、100万、初のね、100万達成したっていうことやったんでね。いやー。お、エンベラは菊花賞ね。なるほど。皆さん、ね、いい記録が、記録というか、おめでとうございます。いい報告が聞けると、やっぱりね、僕もね、気分がちょっと、上がりますね。おめでとうございます。あれ、プールってある、砂浴び場、あ、夏場やからってことかな、プールがある。お、初めて訪れるプール、マジか。やめとけやめとけ言われてる。プール、あれ、くそ、プールやで、水着のお姉ちゃんおるやろ、おいおい、お姉ちゃん、水着のお姉ちゃんおるやろ、おらんか、
プールやのに女の休眠さん多いのにね。砂浴場におるかもしれん。水着のお姉ちゃんが砂浴びてるかもしれん。おらんかさあ、じゃあちょっとロンリープリンスの様子でも見に行こうか。ロンリープリンス、俺のこと覚えてくれてるか。さあ、無様なレースはできないですよとプレッシャーを与えられてしまいましたね。6月の3週目か。じゃあ今日は宝塚終わったらね。お、やって、ロンリープリンス今回はいい状態じゃ。やっぱりダービー回避正解。おお、コバ相手簡単にいかんけどハンデもらえるから、まあ力を出せばね勝てるやろうっていう、そんなとこですね。いやー先生さすがですね。うん、さあゼロリット販路目いっぱいね。ポイントかなりね突っ込んでるんで、この馬もね、あの西さんの期待の馬なんで。お、すごいいいぞ、手応えがいいぞ。おお、11秒後出てるやん。うん、すごいすごい。さあゼロユニット、あーダートでしたっけ、ゼロユニットってダートバー、金量不利、そうなんや。リッチアズリッチ、あー逃げのリッチアズリッチ、追い込みのゼロユニット、なるほど。任せてくださいよ後半勝負。すでに全馬ゲートに収まっています。スタートしました。バラバラとしたスタートです。完璧完璧。さあ先手を伺うのはどの馬か。先手を奪ったのはリッチアズリッチ、リードはハンバシン、2番手にライスクリスピー、3番手にガールハント、ほとんど差はなく7番アングルショット、そのうちにナチュラルドラッグ、さらにすぐ後ろからは10番オリエントキューブ、後方から3番手を追走する。まあ前は止まるからね。プレゼントカムカム、各馬1コーナーを回ります。後方から2番手にスペシャルブルース、1頭ポツンと離れて最後方追走はゼロユニット。さて先頭に戻りましょう。依然として先頭はリッチアズリッチ、リードは1馬身、2コーナーカーブ、2番手にナチュラルドラッグ、3番手にはライスクリスピー、当たってる当たってる。アングルショットほとんど差はなく、5番手にはガールハント、そのうちにハイライトガーデン、その後ろはちょっと今ねブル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 当たってたところが気になるけど、いけるかな。最後方追走はゼロユニット。さて先頭に戻りましょう。先頭はリッチアズリッチ、リードはハンバシン、2番手にライスクリスピー、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、これから3コーナーに向かいます。おー、追走するのはナチュラル、もう一気に先頭やで。リッチアズリッチよ、お酒一斉かわしてくぜ。先頭を行くのはゼロユニット、リードを広げます。2番手にはリッチアズリッチ、直線に入りました。リッチアズリッチ先頭を追います。ゼロユニットリードは1馬身半、2番手にリッチアズリッチ、3番手にめっちゃパチンパチン聞こえる後ろから。ほらほら2馬身のリード、2番手リッチアズリッチ、あと100を切りました。ゼロユニット、おお3馬身のリードを取りました。圧勝やん。ゼロユニット逃げ切りました。やったぜ。ダービーオーナーズクラブ懐かしい。
いやライバルね、リッチアズリッチ、あっさり差し切って見事一着。お、49キロ、3歳以上オープンか。49キロ、お、木杉くんなかなかちょっと筋量絞ってきたな。ねえ、だって今58キロ背負ってたでしょ、で今49でしょ。結構きつかったね今の。全馬ゲートイン完了。各馬が離れてスタートしました。バラバラっとしたスタートです。さてどの馬が行きますか。先頭を争うのは2頭大原にカーネルレンジャー、3番手ドロッド。ねえ今のギャブ結構きつかったよね。15番セラフィー、5番手にスミス2号、その後ろには6頭ほどが一塊で、うちダンディフィーバー、中にアニバーサリー、ケニー、外からさらに外からフィヨルド、最内にあれフィヨルド、大外から夏の風鈴。ああそうか、3歳以上がまだ出てて不思議ないか。2馬身ほどの差で新入生グーグーアイズ、先手を奪ったのはカーネルレンジャー、リードは半馬身セラフィー、2番手を追走。その後ろにはああなんか筋量が軽いからかすごいなんか伸びがいい気がする。中にドロッドブレー、アニバーサリー、刺さるなこれ、刺さったな、マジか。ついな。あー勝てそうやったのに。あー詰まったのが痛かった。もう。勝てそうやったのに。4年目6月3週あ、そうじゃ、これを伝えなさいと川村さん、厩舎に来てくれ川村さん。まあ、宝塚が終わったらおそらくねイベントが発生すると思うんで、それで終わ、まだ能登さん、まあ2年連続の参加はね難しいよ。いやークラシックね盛り上がりましたね。うん、あーなるほど、プロキオンステークス、これが引退ね。なるほど、いいんじゃないでしょうかね。そうか、プロキオン走れる馬で2300出てたんか。なるほどなるほど、なかなかじゃあうまく乗ったんじゃないですかね。しっかりインをついてね、距離のロスのないとこ、距離のロスなく乗って、おお西先生も探してる。ワイドスクランブル久々やな。あおいおいおいね、僕が乗って1着2着やのに、スミエさん、スミエなんかな、スエさんかな。
負けすぎじゃない？こんな、そんな負けてくれたらねえ、僕の評価がどんどん上がるやん。やっぱ来すぎじゃないとってなるやん。みんなもっと頑張ってよ。西さん、西さん、どうだね、ロンリープリンスで何度か3月ね、幅出会いたいなと思います。あ、左前苦手なんや。次は勝負係でお願いしますね。いやー、オープンやわ、ゼロユニット。ゼロユニットがひょっとしたら重傷勝つまでいくか。家田騎手が今ね、あのクラ、多分ね、クラジかクラチか分かんないですけどね、ここのクラチはどうですかみたいなしょうもないこと言おうと思ったら、まさに家田さんがここにおるっていうね。いやいやいや、ここの暮らしはいいですよっていうね、そんな家田っていうね、そんな、いやいや、偶然が偶然を読んだで、今めっちゃ話長いし、かわいい。さあ、クレッツさん、どうですか、ここのクラッチは。いや、もう信頼を失うとかのね、話じゃないんですよ。そうは言いながらめっちゃ乗せてくれるじゃないですか。いい先生だな。なんやかんや言いながらね、馬に乗せてくれる、なんていういい先生なんでしょうかっていう。おお、何の話ですかね。キャピタルラフィー、今今、あー、今今はちょっと無理ですわ、申し訳ないです。ダービー出してくれよかったのにね。さあ、そしたらもう終わりかな。これほんまに、なんなんやろ、あげまくってるけどさ、なんかいいことあるんかな。ロンリープリンスから乗り換わりでもね、ここで例えば菊花賞を逆転したとしてもね、二冠馬と菊花賞馬、いやー、高野の選択はね、正しかったっていう評価をされてしまうんかな。何かしら帰ってこないとね、そのまま帰ってくる必要はないけど、何かしらね、どうします？僕が上げたあのスキルのせいで、あいつの能力がすごく高くなって、ね、あのライバルとして、ライバルとして立ち塞がるっていう。全然スピードがもう、なんかもうスピードが違うやん、全然。その可能性ありますね、ワンチャンね、ワンチャンその可能性ありますよね。
全場ゲートイン完了。係員は離れて最後ね、沢だーってなってね。さてどの馬が行きますか。先手を奪ったのはブラスインパーク、リードはハンバシン、2番手からエルマットメア。高野のライバルもハッピーチャンス、さらにすぐ後ろからは3頭並んでね。高野のライバルもワンチャン僕じゃない可能性があるからね。外を追走するの沢だーっつってね。さらにすぐ後ろからは3番アウターグリップ、その後ろは2馬身ほどの差でデビットユニバース、3コーナーカーブ、その後ろは2馬身ほどの差でマルゼンカ月、ほとんど差はなく後方から2番手にはカモンミュージック、1頭ポツンと離れて最後方追走はラックインセクト。さて先頭に戻りましょう。先頭入れ替わりました。エルムナイトメア1馬身半のリード、2番手からグラスインパーク、3番手にハッピーチャンス、カモンミュージック、いい足で差を詰めてきました。依然として先頭はエルムナイトメア、ハンバシンのリード。2番手にブラスインパーク、上がっていったのは8番チックタック、まもなく直線コースに向かいます。デビットユニバース上がってきました。チックタック、ハンバシンのリード。2番手にはハッピーチャンス、珍しく外に行ってみようか。おっと引っかかんないよ。チックタック、リードはハンバシン、マルゼンカ月抜け出しました。2番手、初めてかもしれん外から刺すの。そんなことないかな。差し切るか、外、大外から、大外一気差し切りはかっこいいぞ。おー、これはかっこいいわ。やっぱ迫力が違うね、外から刺すのは。9番人気大外一気、素晴らしいね。ひろぎじさん、こんばんはです。よろしくお願いします。もうレンタルビデオとかも毎回変わり映えのないメンバーだよ、ずっとね。さてどの馬が行きますか。先手を奪ったのはブラックデーモン、リードはずっとレースしてんな。2番手にイマイマン、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、あれイマイマン出てるぞ。内レッツエクスプレス、外にウェディングパレス、5番手からそうか、同じレース頼まれてたんか。すぐ後ろからは2頭並んで、内を追走するのはレイントコンドル、外からオーシャンメモリー。向こうの競馬場でお前乗ってるぞじゃなくて、同じレースに乗ってるぞやったんか。内スラッシュマスター、スマートモデル、外を追走、ゴッドセイバー、後方から3番手を追走、後方から2番手を追走するのはエミュラス、1頭ポツンと離れて最後方追走はワイドスクランブル、3コーナーカーブ。さて先頭に戻りましょう。先頭入れ替わりました。イマイマン1馬身半のリード、2番手ブラックデーモン、ウェディングパレス、3番手を追走、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、うちにはあーなるほど、戦略ってあれかと思ってましたよ。レンタルビデオ、そうそう、向こうの競馬場でかっていう。ハンバシンのリード、2番手にブラックデーモン、3番手にオーシャンメモリー、ウェディングパレス、後位からさらにすぐ後ろからは2頭並んで、これから直線の攻防に入ります。レイントコンドル上がってきている。イマイマン2馬身半のリード、2番手からブラックデーモン、内にサニーズトラノー、外オーシャンメモリー。さあ、イマイマンにだけは負けたくないぜ。そんなイマイマンしいことになりたくないぜ。オーシャンメモリー、抜けろ、刺さるなよ。ナイス。2番手にはスラッシュマスター、その際1馬身2頭並んでゴール。これはお、どうや、最後終われへんかったけど。え、写真判定もなく負けてる？ああ、負けてるわ。いやー、さすがにイマイマンには勝ちましたね。よかったよかった。この人先行策ばっかりやな、言ってくんな。すでに全場ゲートに収まっています。ほら飛び出た。ポンとコースター。やば。抜け出しました。さあ先手を伺うのはどの。先行策しちゃった。
リードを広げます。2番手にはポールポーション、3番手にはスタンマニフェスト、2コーナーカーブ、ほとんど差はなく4番手から。いやでもその後ろは2馬身ほどの差でハイライトガーデン、でもだいぶ追い抜かれてんな。その後ろは2馬身、まあまあ先行っちゃ先行か。その後ろには5頭ほどが一塊、中段待機がまあまあいいか。いやー、完璧なスタート切りましたね。そうだから、あれがワンテンポ早く、ワンテンポじゃない、多分 半テンポやねんな。早いともう立ち上がっちゃうんで。さて先頭に戻りましょう。依然として先頭はバロックアーム、落ち着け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 、あんま早く出血出しなくなるから。マザービート後続が迫る、マザービート1着でゴールイン、マザービート強かった、強いわ、これはちょっと能力差ですね。うわーでも7番人気や、7番人気、10番人気、いいやん、荒れてるやん。お、プロキオンステークス一番人気かな。まあインターレースなんで勝たしてあげたい。全馬ゲートイン完了。かかりから離れてスタートしました。おっと、大曽根みどり出遅れた。さあ、先手を伺うのはどの馬か。先手を奪ったのはフロリダシックス。リードは半馬身。2番手、大花火。上がっていったのは14番、フィヨルド。それに連れて12番、カーネルレンジャー。5番手には夏の風鈴。さらにすぐ後ろからは6番、ステイフライヤー。ほとんど差はなく13番、フォレスター。そのうちに7番インフォバーン、その後ろは2馬身ほどの差でグーグーアイズ、さらにすぐ後ろからは2頭並んで内を追走するのはラックツヨシ、3コーナーカーブ、外には天高くほとんど差はなく5番新入生、1頭ポツンと離れて最後方追走は大曽根みどり。さて先頭に戻りましょう。フォレスター、外をまくって上がってきました。花を行くのはフィヨルド、リードを広げます。2番手から大花火、フィヨルド、外には12番カーネルレンジャー、さらにすぐ後ろからは2頭並んで内にフロリダシック、よしよし、直線に入りました。最内最内、外をまくって上がってきました。おいお防いでくんだって。2馬身半、2番手大花火先頭を追います。え、これ刺さってる？フォレスター、フィヨルド、今の怪しかったな。1馬身のリードを取りました。フォレスター、抜け出しました。2番手には大花火、外に新入生、インフォバーン、フロリダシックス、差を詰める。まあ、マジか。新入生、2頭並んでゴールイン。これは接戦でした。これは接戦、ワンチャンわからん。え、勝てる？勝ってた、よかった。マジか。おお、首刺さしてる。さあ、はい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 。当店への行き方は駅からこちらみたいな案内の動画みたい。ね。ここはちょっと刺さってたような感じやねんな。スローにもできるしね。そうか。おーおーおー、向こう息上がってんな。おー、ゴール前の伸びが、おー、かわしてるわ。よかった、引退レース飾れて。スタート苦手やからな、うまく出てくれよ。
ケーオッケー。スタート苦手なのは馬だけじゃなくて僕も同じなんですよ先生。全馬ゲートイン完了。体勢がスタートしました。おっと一頭出遅れた9番おっと出遅れたのか今のは。この馬が行きますか。先手を奪ったのはベラドンナリリー。リードを広げます。2番手にはスピンボール。出遅れたってほど出遅れたわけでもなさだけどね。すぐ後ろからは2頭並んで内モノリス源平バトル外から中段からあーなるほどね。ほとんど差はなく1番ルーキーイヤーフリーフォーム後方から3番手。まあお言葉に甘えてね無理に出さなかったですよっていうねそのところですね。後方追走はキャピタルラフィー。さて先頭に戻りましょう。2コーナーカーブ花を行くのはベラドンナリリー。リードは3馬身エンプレストール単独2番手4番手に源平バトル5番手からモノリス。その後ろは2馬身ほどの差でフリーフォーム。その後ろは2馬身ほどの差でニューパリジャン。一頭ポツンと離れて最後方追走はキャピタルラフィー。残り 1000m。 さて先頭に戻りましょう。先頭入れ替わりましたエンプレストール。リードは半馬身ポツンしてるわけです。おお、そろってる。3番手にモノリス。これから3コーナーに向かいます。3コーナー残り800。4番手からスピンボール。おお、なんでそんな外向くねんって。もうすぐ外向くな。2馬身ほど離れてベラドンナリリー。上がっていったのは4番フリーフォーム。後方集団も差を詰めてきます。花を行くのは源平バトル。リードを広げます。2番手にはエンプレストール。その外には10番モノリス。その後ろは2馬身ほどの差でスピンボール。5番手タイピングリズム。直線に入りました。後位にはモノリスエンプレストール。リードは1馬身半。2番手モノリス差を詰める。3番手にはスピンボール。モノリス抜け出した。2番手からスピンボール。3番手おっと伸びないぞ。源平バトル。おお、すぐ外向くってお前。4番手前外向くな。モノリス1馬身のリード。2番手おい外向くなって言ってやろ。おい分かんかったね。ちょっと癖の強い馬やったな。5番人気おさあということで、4年目、6月4週、宝塚記念です。今回はね、ちょっとこれで、多分キリがいいところになると思うんで、これでね、終わろうかなと思いますので、ね、ぜひ、最後、気合入れて乗っていきたいなと思います。さあ、いよいよ今週は、宝塚記念じゃ。ここまで待った、甲斐があるかの。まあ、甲斐馬をね、食べることをあの貝食いって言うんですけど、まあ、その貝とね待った貝っていうのをねかけてきたっていうそんなとこですね。いやもう新宮寺先生お茶目。もちろんロンリープリンスには来すぎに乗ってもらうからな。あの皐月賞の2着っていうのはあのイベントで自動で2着なんで僕が操作したわけじゃないんで僕のねマイナスというか負けには入れないでくださいね。ここは結構楽な相手ってなりそうじゃよ。こいつの競馬ができるように心掛けてくれ。そうか、ツバメ王も引退してるしね、去年のグランプリホース。そうやね、去年のグランプリホースであるね、我が愛馬、ツバメ王も引退してるんで、なかなかメンバーとしては手薄なんか。ほんまにね、位置取りね、なんだ、なんかあれなんですかね、なんか、プレイしてるデータみたいなのが、なんか反映されてんのかなぁ。ね、なんかそんなポジションですよね、あれ。ありがとうございます、西さん。ゼロユニットのこと褒めてくれるんじゃないの。
ピースさん。いやー、ご機嫌元気やったわ。おお、グラディエーターね。いやー、めっちゃ乗せてくれるのありがたいけど、宝塚の前に疲れちゃうよ。いやー、結構みんな話しかけてくれるね。めっちゃみんな厩務員さんに木杉見つけたら俺んとこ来いって言ってんねんな。いやー、右回り左回りなんかあんねんね、やっぱり。あ、大変だ。このたらい回され感が本当に大変だわ。以来じゃないんやもんね。非常以来ですか先生。トップグレイシー、よー。いやー、すいません、ちょっと先約決まってるんで申し訳ない。まあそうです、 RPG やからね。そうそう、だからドラクエとか FF で言ったら経験値貯めないとねいけないから、雑魚敵倒してね。まあそこら辺の扱いなんかな。あ、そうなんや。だからあのふらついてるやつって手綱緩めてるからってことなんかな。いや、そんなことないね。いやー、広原かわいいよね。女の子は見、あ、小牧姉さん。宝塚記念は、コバ相手とは言っても、ライトニングスターは休養中だし、あなたの、相場、ツバメ王ももう引退しちゃったし、それほど抜けた馬がいない。ここならロンリープリンスで十分勝負になるはずよ。おい高野くん、お前高、まさか高、うマジか。お前まさか、た高野、くそー高野に、あの感じはもう高野にねえ、高野 A にもう A ってされてるわ。もうこらドドンって言うね。いや、小牧姉さん美人っすね。年上がやっぱいいわ、年上が。いや、そうですね、大曽根緑。いやー、よかったー。あー、いっぱいもらえたポイント、ラッキー。ありがたいねー。さあ、じゃあ宝塚だ、いくぜ。4年目6月4週水曜日、魔老城新宮寺長行進。それではロンリープリンスの追い切りをやってもらおうかの。コースは D コースの芝、うちに合わせて最後一張るんだ。分かったな。うえ、
めっちゃくそこいつなんか言うこと聞かんぞ。ほら、おい、まっすぐ走ってくれって。おい、空使ってるやん。お、先着した。強もう少しスムーズに言われちゃいましたね。そこら辺はもう永遠の課題やわ。さあ、宝塚記念に向けて2000あり2000 3000くらいありますが、まあここら辺ちょっとね、僕のね、僕の疲れがたまらないように、気楽に乗りましょうね。おー、スタート出たよ。出遅れだけは怖い。出遅れるぐらいやったらもういつもみたいにね、出ない方がいいからね。そう、そういう感じで宝塚も乗りたいな。ラージリアクション、外からその後ろは6馬身ほどの差でスマートモデル、後方から3番手。ちょっと待って、なんかボタン入ってる勝手に。2番手フリーフォーム、1頭ポツンと離れて。そんなことないよね。上限、さて先頭に戻りましょう。なんでこんなみんな外に行きたがんねやろ。リードは2馬身ホワイトフィンガー、2番手を追走。その後ろは2馬身ほどの差でエンプレストール、2コーナーカーブ、4番手ミカドツカサ、ほとんど差はなく8番ラージリアクション。その後ろは8馬身ほどの差でアットカンパニー、上がっていったのは5番スマートモデル、後方から2番手フリーフォーム、1頭ポツンと離れて最高。おお、かかってるし、ちょっと待てよ。先頭に戻りましょう。先頭入れ替わりました。ホワイトバカついておりますね。半馬身、2番手にはエンプレストール、 1000m を通過64秒です。3コーナー、なるほど、ペース遅かったからな。2馬身ほどの差でウィンディシティ。おお、横のやつも立ちがつやん。みんな大変やな。7番ミカドツカサ、スマートモデル、後方から3番手を追走。その後ろは3馬身ほど離れてアットカンパニー、最後方には上限、後方各馬が。いや、ほんまにゲームだけでも、ゲームでもね、こんだけまっすぐ馬走ってくれないんですよ。外にね、膨らんだり。こんな実際の競馬だから、皆さん大変なんですよ、ジョッキーは。ラージリアクション、これから直線の攻防に入ります。ウィンディシティ、先頭を追います。ホワイトフィンガー、後続に1馬身半のリードを取りました。2番手にはウィンディシティ、3番手からフリーフォーム、ホワイトフィンガー、後続に1馬身半のリードを取りました。おっと、追いつかへんぞ。ウィンディシティ、能力やっぱちょっと違いすぎるか。2番手ウィンディシティ、先頭を追います。ウィンディシティ差し切ってゴールイン。ウィンディシティ、全然ちょっと前追いつかなかったですね。スタート出たのがあかんかったか、逆に。ねえ、そうですよね。まっすぐ横から見たらね、まっすぐなんですけどね、パトロールビデオのね、あの正面からとか見たら全然ね、まっすぐ走ってないですもんね。全馬ゲートイン完了。だからそのね、前が壁になって詰まってっていうのも難しいですよね、抜け出すのね。すごいわ、やっぱりね、めちゃめちゃ怖いと思いますよ、本当に。外を追走、その後ろは3馬身ほどの差で3番アンチケット、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、内を追走するのはレッツエクスプレス、外にはタイピングリー。そうそう、あのね、のなんかね、一つね、なんかいいエピソードというか、あーなるほどみたいなエピソードがあって、あの福永騎手がね、今調教師ですけど、落馬して落馬して復帰した時に、あの、やめようと思わないんですかみたいなことを聞かれた時に、なんかね、
その後ろは3いやなんか怖いドームプライスって思うようになったら引退するみたいなことをね言ってたんですけど、落馬がね、うん、そういうことが怖くなった時はもうやめとけみたいなこと言ってたんですけど、いや結婚してお子さんもできたんでしたっけ、うん、なんかそのそういう守らなあかんもんができて、なんかね、やっぱ落ちてってなった時、落ちた時のこと考えたら別の意味でちょっとね怖くなって、ちょっと引退をね決めて調教師になろうと思ったのかなみたいなことをねちょっとしみじみ考えてましたね。あの時のインタビューの検討の意味とね、なんか調教師になるって決めたことのね、まだね現役で活躍できそうやんのに、ね、そこをやめて調教師になろうってしたっていうところを考えるとなんか感慨深いね。さあ2着そうですね、お父さんのこともあるからやっぱりそこら辺ね、うん、家族できてやっぱ思うとこもやっぱ人と、まあみんな考えるでしょうけどやっぱりちょっとねあったんかなーなんて思ったっていう話ですね。さあ日曜日は宝塚記念だけ、ロンリープリンス果たして勝つことができるのか、何番人気なのか楽しみですね。頭楽勝やってマジかよ。ちょっと待って、ただ天高くとかってちょっとね、普通にこの辺の馬って条件馬じゃない？ちょっと待って、え待って、これはあかんくない？さすがにちょっと、なんかあれかな、ゲーム的にさすがに負けさすわけにはいかへんから勝てるメンバーを揃えてるってことなんかな。さあというところでね、今回これで4時ですしね、3時間なんでそろそろこれでね多分キリのいいとこになると思うんで、買ってね、また次回の生配信につなげていきたいなと思います。仕掛け遅れは禁物、一気にいっていい、宝塚記念ですよ。あーかっこいい、宝塚記念。全馬ゲートイン完了、体勢がスタートしました。よし、ロンリープリンス出遅れた。さてどの馬、出遅れたんじゃないの、行くのはフロリダシックス、リードを広げます。2番手にステッドパス、3番手にはスペキュラー、ほとんど差はなく、さすがにちょっとこの条件馬だらけのレースは勝てるやろ。グランクピリオ、さらにすぐ後ろからは2頭並んで、内を追走するのはベルバラード、アスクミー、外を追走、アスクミーとかね、ずっと聞いてる名前もんね。12番フローリングトップ、ほとんど差はなく、11番ローピーター、そのうちに14番エリアスタンプ、さらにすぐ後ろからは17番エースストライカー、ほとんど差はなく7番ターンスワット、その後ろはでもなんかあのね、人気の馬、2番人気3番人気ぐらいのやつは能力が高い馬で、で、あの周りがね弱すぎるから、そこを後ろでねこう待機してるじゃないですか、ね、だからちょっとその後ろの馬の仕掛けに合わせて進んでると、その実力のある2番人気3番人気に後ろからは2頭並んで、うちフローリングトップ、エースストライカー、外を追走、その後ろね、ちょっと届かんくなってやられるっていう、
そんな展開もなきにしもあらずだけど、うち綺麗に開けてくれてんな。よし、仕掛け遅れは禁物って言われたから、よし行こう、一気に行こう。よし、開いてるその外にはキューバのレインアメジスト、最高峰を追走するのはロンリープリンス、エージェントタンク、外をまくって上がってきました。先頭はステッドファスト、リードはハンマシン、2番手に天高く、ほとんど差はなく、3番手フロリダシン。くっそー、いけるかこれ。2馬身ほどの差でスペクラー、いけるね、全然足が違うね。コースに向かいます。ロンリープリンス、内をついて差を詰めてきている。え、マジかよ。おー、鳥肌鳥肌、やばいやばい、冷やせ冷やせマジかよ。あー痛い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 、赤、え、バッドエンド、マジかよ、痛い、赤、ちょっと動かんって安城。お前無事だったのがよかったよかった。マジか、ちょっとお前に関わった馬なんか不幸な運命辿ってんぞ。おい、いやー、やっぱり RPG のストーリーとしてそこら辺の馬さんのエピソード絡めとこなあかんのわかるけど、もうちょっと胸が痛いわねえ。いや、ちょっと マジで泣きそうやねんけど。泣きそうっていうか、もうちょっと涙出てきてんもん。まあ、確かにね、RPG やからね、そういうストーリーも必要やろうけど、いやー、ちょっと胸が痛いわ。胸が痛いし。で、出てくる馬、ちょっと、怪我しすぎじゃない？もう。A ボタン押す勇気がねえわ、今。マジかよ。ちょっとお茶一杯飲もう。いやー、そうっすね。かんわ。2002年、で、あれ、サイレンス・スズカは、2000年、サイレンス・スズカ2000年から、その後かな。いやー、マジかよ、痛かったー。あかんわー。足、ブランブランなってんの、あかんわー。痛ー。あー、かわいそう。ゲームやけど、ちょっとやっぱりきついなぁ。いやー、ポイント、もう、いらん。もう、いらん。しかも、4-2やし、もう、そんなん入れる？ 4-2 ポイントとか入れる？このタイミングで。考えられへんわ、ほんまに。ねえ。いやー、きつい。いった。杉くん、多分またあなたから返信はないと思うけど、お、メールします。ちょっともうあれやんか、ロンリープリンスのこと本当に残念でしたね。いや、でもまあ馬は残念やったけど、でもお前は無事でまあ良かったんちゃうか。少しは私にも分かるつもりですダメだわ、またこんなつまらない文章になってしまって、今のあなたにどんなことを言ったって何の励ましにもならないっていうのは、いや、ほんまやわ、十分分かっているつもりなのな。失踪してんのかな。失踪はしてないけど、メールだけ誰とも口聞いてない状態なんかな。どんな状態なんやろ。あ、実家に帰ってるな。木杉牧場前ですね。
次は、木杉牧場前、木杉牧場前。あ、すいません。運転手さん、降ります。あ、悠々白書の玄界師範のところに行くときの浦飯祐介を思い出すスタイルですね。分かってる。うん、分かってないわね。シルさん、おはようございます。あなたに何かを言いたいのに、今の私はまるでバカバカバカ、何もしてやれないおバカさんだわ。キスギ君、お願い。やばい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 。無茶をしないでください。もう自分でのことを、自分ですることをちょっと危惧されてる。ほんのちょっとでも気持ちに余裕ができたら、どうぞどうぞ私にメールください。待ってます、待ってます。この子あれやね、ガンバガンバとか2回続けて言うタイプですね。杉本さんと同じですね。大歓声が上がる阪神競馬場、大歓声が上がる阪神競馬場ですね。いやーおかげさまで随分元気になりました、ね。あ、織姫。本当、あんな事故があったと思えないわ。違う違う、そうや、織姫も怪我してんねや。そうや、まあ不幸中の幸いというか幸運なんまなんでしょうな。いやー、シルさん、ありがとうございます。ただもうね、これでちょっともう今日はね、終わろうかなと思ってますので、残り時間楽しんでいってもらえばなと思います。今年の種付けに間に合いましたな。ほんとほんと、だからっていうわけじゃないんですけど、父さんたら、この織姫にはもう半端な種付けはできん。いや、そうや、織姫も怪我させてんねや。乗り方悪いんじゃ、やっぱり。じゃあ何せ小化けの馬なのに、種付けの相手まで私に任せてくださるって言うんですか。木杉さんだから任せられるんですよ。それで、あ、とか言いながら、お前ちょっとなんか乗せんの嫌がってたんやけど、俺乗せんの。ラバルールにしようと思ってます。ラバルール、あの、マジか。そういえば持ち込み場のピンクスコーピオンがあの馬の産駒か。そうか、ピンクスコーピオンのあの馬か。ノーマンライナー系なので、ハロー2シーズン系は合うと思いまして。なるほど、確かに相性のいい服で。グッドフレグランス系もね、合うかなと思うんですけどね。いやー、インブリードされます。あー、確かに。スクエアバナナもね、うん、奇跡の血量が入ってたかなと思うんですけど。うん、はい、この馬の血は芝でこそと私は思っております。それより何よ、ね、この血は一発大物を出すことが魅力ですわ。いいじゃないですか、木杉さん。よし、ではラバルールで行きましょう。そうですね、ラバルール行こう、そのルールで行こう。うん、絶対可愛らしい子馬ね。それにあなたの子供ですもの。ただね、ちょっとこのいっと、すっごい幸運の持ち主ね、パパ。一頭の馬はどう、なんかこうやってひいきにする。織姫のことになると、なんかこのスタイルあんま好きじゃない。あー、楽しい、家族っていいな。ところで、たくまくん帰ってるんですって。そうやね、なんか俺のせいで馬がどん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 ね、不幸な目にあってるから。どうです、いやー、ちょっとあいつの気丈スタイルが悪いかもな。落ち込みようでして、うん、全くいつまでも落ち込んどるんじゃない。だってツバメ王もね、能登さんが乗った時怪我ですけど、それまで自分が乗ってたわけで。しょうがないわよ、あんなことになっちゃったんだし。バカったらな、馬に乗るのが騎手の仕事じゃ。でも乗るま乗るま怪我すんねん。もう事故はいくつも起こらんとも限らない。ショックはショックじゃろうが、すぐに立ち直らんでどうする。これですからね、父さんにはもうちょっと静かに見守ってやっててって言ってるんですけど。まあ、あ、そうか、お母さんが木杉さんなりにたくまくんを励ましていらっしゃる。あ、じゃあお母さんとお父さんおらんっつってたな。今、たくまさんどこに。さあ、どこですか。やばい、ここにいるとこの頑固親父になんだか。いや、この子と、この子の名前ちょっと忘れましたけど、頑固なんじゃ。この子と広原での取り合いになるんか、これ。はあ、面白い。いや、ちょっと今不穏な顔してたな。あ、ちゃんと仕事してる、えらいえらい。あー、顔がでもちょっとあれやな。どっちだ
右。お嬢さん。右。やだ、またお嬢さんって言った。やめてくださいって言ったじゃないですか。元気出せよ。ね、どっちだと思います？オスかメス？あ、そっちはそういう話？なるほどね。ああ、やば。全然あれやな。絶対女の子がいいな。織姫そっくりの女の子。どっちでもいいやろ。あんな綺麗な馬いないもの。ねえねえ、たくまさん、そう思いません？言ったら言ったらもう、うん、おい、そう、そうだね。えらいな。でもまあ、どっちもいいわって言いそうなるわ。男の子でもいいかもね。超美形の男の子。いやもう美形とかもうどうでもいいって。もう織姫の子、きっときっと超美形で。もういいって、見た目は。ニュースになって超有名になっちゃったりして。お、どうなれどうなれ、たくまさん、どうなれどうなれ。あー、そんな元気もないか。こいつに水飲ませなくちゃいけないから。元気に生まれてきたらもう何でもええやろ、もう。また、たくまさんのお邪魔虫しちゃったわね、私。いや、でもこれはね、励まそうと思って無理やりそういう話をしてるだけですからね、この女の子も。早く元気出してください。うん、そうやね、そうなんですよ。何でもいいね。あー、しかも、織姫の種付けが無事行われた。まあちょっと立ち直るにはちょっと時間かかるか。だが受胎を確認した後、大変な決断を迫られることになったのだ。マジか。まさか双子ですって。双子、はい、間違いないですね。マジか。すごい。オスですかメスですか？そっか、ああオスメス両方なんてこともあるんだ。パパ、分かってないね。どうしたの光る。いや、めっちゃく双子では困るんだ。イリュージョンみたいな振り返り方せんかった。どういうこと？双子の場合、母馬の栄養が両方に行き渡らない。だから双子のままではどちらも競走馬にはまずなれないんだよ。それって、やだパパ、何が言いたいの？いやでもいいゲームですね、本当に。神谷さん、わしの口からはっきり言いましょう。つまりお嬢さん、ね、ということなんですじゃ。いや、本当に普通競走馬が双子を見こういうことなんですよ、ね、もう知らんかったら知らんでね、表面のとこしか見ないもんですけど、早いうちに潰してだけど競馬ってこうなんですよ。常識なんですよ。潰してしまうですって、 まさかそうです。どちらかを殺して生き残った方に少しでも栄養がいくようにするんですよ。だからといって織姫のお腹の、いや、アドマヤベがね、うん、どっちか一頭殺しちゃうって言うんですか？まあそうなりますな。いや、光る、いやです。いやいや、やめてください。そんなこと絶対嫌です。お嬢さん、いや光るさん、たくまさん、あなたもなんか言ってくださいよ。織姫怪我したのに、せっかく良くなったんですよ。そして、いや難しい問題だこれは。っていうのに、常識だからだなんて、そんなのひどいじゃないですか。光る、落ち着きなさい。いや若いね。いや、うん、いや光さん、申し訳ありません。ええ、お嬢さんがショックなのは当然ですわ。双子の一方を始末するのが常識といっても、そりゃこと競走馬に限ったことですからな。人間だったらまずそんなこと。いや、そこ例えるか、そこ人間で例えるか。おいおいおい、おじいちゃん、ここで育ってますから。さすが達観しとるね、おじいちゃん。その常識っていうのは知ってるつもりです。母馬の栄養が分散されてしまうっていうのもわかります。競馬学校になるでしょうしね。でも双子で生まれたからって
その後体の成長が良くないとか、どうしても能力が落ちるとか、そういうことって本当にあるんですか？ほらタコマ、何言っとるんだ。あ、いや、いいんですよ、木杉さん。そうだな、まあ、私も手元にきちんとしたデータがあるわけではないんだよ。まあ、そうなんだね。この常識っていうのは、もしかしたら馬主さんや牧場経営をなさってる方たちの願いみたいなものから来ているのかもしれないね。願いですか？つまりね、にゃ、高いお金をかけて真剣に見てしまってたわ。そしてやっと手にしようとしている競走馬なわけだ。当然その親馬と同じくらい、いや、名馬と名馬を掛け合わせればその親以上の成績を期待しちゃうっていうのも、まあ人情じゃないか。はい、難しい問題だ。だからこそ競馬はね、ロマンなんですよ。立派な競走馬を手に入れるためには、どんな些細なことでも、まあ、もちろん双子の一頭を殺すっていうのは、そうそう、決して些細なことではない。だからね、ゴールしてから馬の頭殴るなんて絶対あかんねん、ほんまに。最低限の心配事は取り除いておこうっていうのが本音なんじゃなかろうか。おじい、カニヤさん、俺もヒカルさんに賛成です。にゃー、なんじゃと、主人公らしいとこ出してきた。タクマ、そんな、いいね、いいね。そんな人間たちの願いだけで、そうそう、それだけでせっかくお腹の中に生まれた命を殺しちゃったりしていいんでしょうか、タクマ君。いや、主人公はやっぱりこういうちょっと青臭いとこがないと、すごい生命力のある馬かもしれないじゃないですか、ね、熱くて青臭いところがないとね。普通より小さく生まれてきたとしても、それから自力でどんどん大きくなるかもしれないじゃないですか。確かにね、今のね、あれやったらいけるかもしれないですね。織姫は事故にあっても軽い骨折で済んだんです。ロンリープリンスはダメだったけど、でも織姫は生きてます。俺が乗ってってつけろよ、お前。自分の子を産もうとしてるんです。頭に俺が乗ってってつけろよ。俺たちその子をただ願いってことで殺しちゃいけないんじゃないですか。まだね、うん、わかるけどさ。こうして織姫のお腹の双子は、なになに、あ、お前そのまま成長を見ていこうということになった。めっちゃ笑って、そして俺もロンリープリンスのショックから少し立ち直ることができたのだ。いやー、すごいやんね。見ちょっとね、なんか最後後半ちょっと茶化してしまいましたけど、いやー、ちょっと茶化すのもちょっとね、あれされるぐらいちょっといい話ですね。やだ、タクマとヒカルお嬢さん見てなんだか考え込んでたみたいだから。わしがか、あれまさか、どっちがいいですか皆さん。ヒカルお嬢さんとね、広原騎手と、どっちと、主人公は、ね、ゴールにするのか、ゴールにするんかな、そういうストーリーもあるんかな。秋になり、春に二冠馬となった高野のエンペラーが、菊花賞で三冠に挑んだ。ただ、ライバルっていうタイトルやのにな。エンペラー外をまくって上がってきました。2年連続三冠馬なのか。5馬身のリード、2番手フィッシャーマン、差を詰める。3番手からスネークビーバー、先頭はドリームスペシャル、粘れるか。2番手スネークビーバー、差を詰めるスネークビーバー。1馬身のリード、残り 100m エンペラー、1馬身半のリードエンペラー、差し切ってゴールイン。エンペラー、おお、すごいやん。三冠馬となりました。めっちゃくるくる回してる、すげえ。じゃあ高野はやっぱり見る目があったんや。4年目10月4週火曜日、お、やっとエージェントらしい仕事してくれるようになったか。
お、やって。茶松さん、おはようございます。よろしくお願いします。もうね、でもね、終わろうかなっていうとこやったんで、申し訳ないです。せっかく来てくださったのに。ただ、今回のね、ストーリー、かなり、深いものとなってますのでね、アーカイブを見て、ね、ゆっくり見ていただければなと、思います。おー、マジか!やって。じゃあ、乗りましょうか。なんか、これで、なんか、これでなんか、うろうろするね、必要。なさそうですね。あ、あるんかな。うろうろした上でこれなんかな。どれや。なんかちょっと後ろで、あいつが、まだ、ね。ほら、狙ってんねん、スキルを。後ろで、あいつ勝ったなっていうの見計らってくれよって言ってくんねん、あいつ。もう最低やな。おい、沢田。ほら、来た。あ、JP ゲットっていうスキル持ってるだろう。あかんあかん。それはあかんわ。それはあかん。それはあかんわ。これ最低やん、ほんま。そうそう。うん、それはあかん。さすがにちょっとそれは渡せんわ。ごめんな。いや、でもさ、これ、乗るって言ったけど、乗るって言ったけど、もう終わるから、これまたやり直したら、こっからまた始まんな。お、高野、ちょっと、ゲームやめる前に、ちょっと、やめる前に、お前、おめでとう言っといたるわ。ライトニングスターの復活は楽しみだな。もう、過去の馬になって、なければいいけどね。ぜひ、ここは勝ってもらって、僕のエンペラーで倒したいもんだよ。いやー、こいつ見る目があったってことか。でもね、この結末になるってことは。さあ、ちょっと悲しい展開になりましたが、今回ね、これで、終わりたい。4年目の、春競馬?うん。が終わったところで、ね。次回は、アクト3、ライバル。4年目ね。10月からの秋競馬からね、スタートしていきたいなと。思います。それではご視聴ありがとうございました。いやー、もうこの後はちょっともうね、さすがに4時半なんでね、もうちょっとせっかくね来ていただいたのに申し訳ないですね。うん。ただまだちょっと引き続きうん、ジョッキーズロードはちょっとねまとめて最後じゃあは、ね、最後までやりたいなと思いますので、またぜひ遊びに来ていただければなと、思います。それではご視聴ありがとうございました。コメント、高評価、チャンネル登録、ぜひよろしくお願いいたします。いや、今日はね、ちょっとこれで、ね、終わりにしますので、ぜひ、アーカイブの方見て、涙していただければなと思います。最後はちょっと涙なしで見れなかった展開。うーん。それでは皆様ね、土日です。土日ですのでね、なんか天候もね、あんま良くないし、まだちょっと寒さもね、残ってますけれどもね、今日も元気に、せーの
頑張れっつ。さあ、お疲れ様でした。いやいや、今日のね、最後の展開はちょっと泣きますよ、本当に。うん。それではお疲れ様でした。皆さん、ありがとうございました。またよろしくお願いいたします。おやすみなさい。お疲れ様です。いや、ぜひね、見ていただけたらなと思います。本当に最後は、すごい悲しい展開出してるんで、お疲れ様です。ちょっとこの後、泣きながらね、寝たいなと思います。おやすみなさい。ありがとうございました。